こんにちは、ゆっくり霊夢です。こんにちは、ゆっくり魔理沙だぜ。この動画は、ロックマンゼロ2の、お渡し機実況プレイとなっております。感想できるかどうか不安ですが、よろしくお願いします。いろいろ拙いところがあるけど、最後まで見守ってくれると嬉しいぜ。オープニングの前に、この動画における縛りプレイの、説明をします。手短にな。まず、お渡し機についてです。皆さんもご存知の、一回でも敵の攻撃を食らったら死ぬ、という、縛りプレイの一種です。体力をいじるんじゃなくて、リセットなのか。はい、次に、全ミッションを100点でクリアします。100点以外の点数を出したらその時点でリセットです。100点以外は、0点と一緒、でか。極端な言い方ですが、大体合ってます。他にもいろいろ縛りがあるのですが、全部説明すると長くなるので、各自見てください。これらのルールを違反すると、ヒロインのシエルから、と、言い渡されます。やられるたび、下手くそな絵を見せられるのか。毎回見せるわけではないんですけどね。では、オープニングに入ります。シエルたちと別れ早1年、ネオ、アルカディアの追求はやむことなく、ゼロを追い詰める。そういや、前作では、何もない荒野に置いてかれたんだっけ。ゼロは、シエルやレジスタンスたちのことを案じながらも、目の前の、キノコを振り払い、お前生き延びることに精一杯であった。知らない。とぼけるな、俺。お前が変なこと言うから、よその世界のキノコが出てきただろうが。ワンナップだけ取るとか、好き嫌い激しいですね。やかましい。しかしまあ、ゼロは、1年も逃げ続けたのか。ロックマンゼロ2は、前作の1年後に発売されましたからね。いや、関係ないっしょ。お、視界が明るくなった。お？おー。おー、かっこいい演出だな。オープニングにふさわしいですね。ここから、ゲームが始まります。まず、ゼロを追ってきたパンテオンを倒します。とその前に、ボタン操作をロックマン X 方式にします。A ボタンでダッシュ、B ボタンでジャンプのやつか。前作のゆっくり実況でもこれでやってたけど、いい加減このゲームのボタン操作になれろよ。申し訳ないですが、初期状態のボタン配置でやってみました。ですが、L ボタンでダッシュするのが苦手で、結局、諦めました。努力が足りない。うるせえ。にしても、パンテオンがしつこすぎるな。32体倒すと、ゼロのセリフが出ます。そうしたら、先に進んでください。倒し続けたら何か起こるの？いえ、何も、なんだ、残念。私も、何かあるんじゃないかと思って、1000体以上倒してみたのですが、ただの無駄骨でした。そんなことしなくていいから。走行しているうちに、中ボスが来ました。上半身に攻撃すれば、ダメージが与えられますが、セイバーでは接触しやすいので、慣れないうちはバスターで攻撃しましょう。ビームが避けづらそう。避け方については後ほど、ふい。なんとか倒せました。楽勝だな。これでも、心臓バクバクですよ。少し進むと、2戦目に入ります。さっさとリセットしろ。さようなら。トランダム。わ、なんだいきなり。攻撃食らってリセットした後ですが、やられたところまでは、倍速、あるいは、カットしていきます。また、ステージの最初から垂れ流すと、動画の尺が長くなっちゃうからな。ところで、なんでガンダムネタを使ったの？少し前に流行っていたので、一度使ってみたかったです。一応、WO は見ていました。あ、そう。さて、中ボス2戦目です。今度は、攻撃の避け方の説明をします。右腕からビームが出た時は、画面左。左腕からビームが出た時は、画面中央。と、いった感じで移動すれば当たりません。足場が狭いのがきついな。はい、おしまい。倒した直後に、落とし穴に落ちることがないようにしましょう。ああ、ありそう。あとは、ボスがいるところに行けばいいのですが、その道中の、鳥と崩れる足場がきついっす。その鳥、パンテオンの下へ食ってたよな。ロボットも、鳥に食われるなんて、敵がない世の中ですねー。ハゲワシと少女思い出した。おいやめろ、霊夢の言った通り、足場がひでえな。ここ、最初のステージじゃなくて、本当は終盤のステージじゃねえの？まあ、ロックマンゼロ2は、シリーズの中で最も難しいですからね。最初から殺しにかかっても意味ないです。前作の処分場よりもひでえよ、ここ。ようやく、ボスがいるところに着きました。お、もう着いたんだ。げ、パンテオンが来やがった。あれ？
誰かゼロを助けてくれたのではなく、ボスの、メガ、スコルピアさんです。なんだ、ただの仲間割れか。最初のボスなだけあって、それほど強くなく、頭を攻撃してればあっという間に倒せます。ハサミにも攻撃できるんだな。とは言っても、壊す必要はありません。ダッシュジャンプで避けりゃいいですし、今のは危なかったな。やっぱ、壊した方が安全ですね。だな、お、ハサミが壊れた、わ。でかいものが降ってきた。尻尾の針で穴を開けることもあります。落とし穴の上でボスを倒してしまうと、そのまま落ちてて売るので注意してください。狙ってやらない限り、そんなことできないから。ボスを倒すと、リザルトに入ります。今回もあるんだな。今作は、タイムに少し余裕ができました。前作のタイムなんかカツカツでしたもん。とかいう割には、規定タイムまで、あと、10秒だったろうに。うぐ、痛いところ疲れた。バカ霊夢は放っておいて、ゼロがヤバそうだな。限界だな。って、まさか。限界なだ？限界だなつったんだよ。ああ、いつの間にかゼロが倒れてる。砂嵐も吹いてきたし、このまま、のたれ死んでしまうのか？大丈夫、ゼロは助かりますよ。そんなこと言ったって？アステファルコン、前作で倒したはずなのに、どうして？マリサがやかましいな。うん？生かしておくべきか？だと、もしかして、助けてくれるのかな？うん？ニュー、レジスタンスベース？シエルたちもいろいろあったようで、レジスタンスベースも変わっていきました。現在の司令官は、シエルではなく、今、演説をしている、エルピスに変わりました。この男がねえ。声を演じているのは、ちびまる子ちゃんの、ハマジと一緒です。なんでいきなり中の人ネタ出すんだよ。エルピスと、ハマジのラップがすごいので、つい、ネタにしたくなっちゃうんだ。そんなこと言ったら、同じアニメの玉ねぎ小僧なんか、日本のお父さんと一緒なんだぜ。なんとまあ、タイムリーなネタを。そうか？もう、1ヶ月も経ってるぜ。あれ？何の話してたんだっけ？レジスタンスベースと司令官が変わったんですよ。ああ、そうだったな。で、お前がハマジとか言ったせいだろ。まあまあ、落ち着いて、ヒロインのシエルが出てきましたよ。あ、本当だ。そういや、レジスタンスベースが新しくなったけど、どうしてそうなったか詳しく教えて。シエルとエルピスのレジスタンスが、合流し、ニューレジスタンスベースとなりました。スクウェアエニックスや、オリックスバファローズみたいな感じです。変な例え出すとわかりづらくなるからやめろ。ごめんなさいよ、まったく。そうそう、イベントシーンについてですが、この動画シリーズでも垂れ流していきます。ご了承ください。物語を見ていくってもの悪くないな。とはいえ、あと、7分以上、イベントシーンがあるのよね。長いなぁ。シエルとエルピスの会話を聞いてると、なんか、作戦を立ててるみたいだな。エルピスは、敵勢力に攻撃したいようですね。それに対し、シエルは、穏健な姿勢をとってます。まるっきり、逆だなぁ。あれ？流れが変わった。外にゼロが倒れてるみたいですね。え、ほんとか？じゃあ、早く、助けに行かないと。やっぱ、ハルピュイヤさんが助けてくれましたね。敵なのに、助けてくれるなんて、ツンデレかな？なんでもかんでもツンデレにするなよ。おい、なんかポケモンセンターの効果音が。お待ちどうさま、お預かりしたゼロは、みんな元気になりましたよ。あかましい。うわぁ、てか、BGM までポケモンセンターかよ。もう、世界観がめちゃくちゃだな。おい、ほら、ゼロが目覚めそうですよ。え、どれどれ。お、起き上がった。生きててよかったなぁ、ゼロ。ゼロが死ぬはずないでしょう。昔、ダメージが完全に回復するまで、早起きして、お弁当を作っていたこと。お弁当ネタはやめろ。さて、起きてからの第一声は？ここは？ですって、まあ、そうだよな。一年間も彷徨ってたんだから、ここがレジスタンスベースだなんて、知るはずがないもんな。ベースも綺麗になりましたしねー。前のベースは、ボロかったもんな。そうそう、ゼロだけでなく、武器の修理もしてもらいました。と、言うと、ゼロが持っている、セイバーやバスターの、レベルが上がるようになりました。なので、最初のミッションで敵をいくら倒してもレベルが上がりません。スタート地点のパンテオンの群れなんか、レベルアップにうってつけだろうにな。ちなみに、イベント終了後に砂の荒野に、また、行くことができますが、パンテオンの群れが出てこなくなります。楽すんなってことか。
いつの間にか、話が終わってましたね。シエルとセルボのところに行きましょう。新しい武器を用意してるって言ってたな。どんなのだろう。本人曰く、世紀の発明だそうです。そうなのか、ますます楽しみだな。うん、お前、なんか言ったか？いえ、何も。なら、いいんだけど。お、エルピスラーフ、は。でやー、でやー。え？ふ？にゃー？むん？わあ、バカなことやってないで、さっさとエルピスと話してこい。ウィーす。そういや、お互いに自己紹介するの初めてだよな。演説の時、ゼロは外で倒れてましたしね。エルピスが、ゼロと共にレジスタンスを守る、良き仲間となってくれればいいな。ああ、ダメだこいつ。シエルの話、全然聞いてねえでやんの。彼の、頭の中は、ネオ、アルカディアを倒すことしか考えてないようです。うーむ、二人の意見が全然合ってないな。この先、うまくやっていけるのか？ギスギスしているわけではないから、ま、大丈夫でしょ。エルピスは、ゼロに嫌われているって、思っているようですが、ゼロが、嫌い、と、直接言ってないのですが、まあ、そうだけどさ。ちなみに、エルピスをスルーしようとしても、声をかけられ、さっきと同じ会話をします。そりゃあ、無視されるのは気分悪いしな。今度は、セルボから新しい武器を、もらいに行きましょう。ああ、そうだ、すっかり忘れてた。その武器は、チェーンロッドというのですが、武器というより、移動に使います。どういうこと？ターザンみたいにぶら下がって、落とし穴の上を渡ります。面白そうな武器だな。チェーンロッドを手に入れた。シールドブーメランを手に入れた。セルボの隣に箱がありますが、さっきもらった二つの武器で攻撃すると、その武器のレベルを上げることができます。そうなんだ。最後に、シエルとの会話です。少し長いですが、最後までお付き合いください。なんせ、一年ぶりだから、ゼロといろいろ話したいんだろうな。その、話の内容は、ロックマン X の新作まだ？とか、ロックマンゼクスアドベントの続編は出るのかな？とかでしょうか。聞いてて悲しくなるからやめろ。研究？何なんだろう。前作の秘密基地のミッション終了後にエネルギーの開発をしているって言ってたじゃないですか。ああ、そうだった。シエルが言うにはレプリロイドが弾圧、処分されているのはエネルギーが不足しているからだそうです。そこで新しいエネルギーを開発すれば問題が解決すると考えたのでしょう。いいことじゃないか。その理由は前作とは異なるんですけどね。理由が何であれ、研究が完成したら、世界を変えた女性科学者として、歴史に名を残すでしょうね。そこまで言うか？そういえば最近、新しい細胞を、開発した女性科学者が、霊夢、時事ネタをやるときは、TPO をわきまえろ、いいな？了解なのでいす。ゼロとシエルの話が終わりましたね。前作同様、セイブは彼女に話しかけて、行います。あと、サイバーエルフのダウンロードや、育成もしてくれます。おい、セイブしないのか？次のステージに入る前にしますよ。さ、エルピスのところに行きましょうかね。何？この王女隊。エルピスが進めている、正義の一撃作戦、の、説明ですね。ネーミングセンスがひでえ。自分で、正義と言ってますが、エルピスの正義は、時に、暴走するよ。小野田官房長官、オッツ、さっき、明るい未来を、って言ってたけど、ファンの間で流行ってるみたいだな。なんでも、このゲームの開発を担当する、インティ、クリエイツが、社員を集めていったそうですよ。しかも、夜中に、ふーん、それだけでネタにされるのか。まあ、頭に残りやすいってのもありますが、そうかなぁ。まあ、本当のところはシエルに洗脳された意味で、使われることが多いんですけどね。今日のお前、ボソボソと独り言が多いぞ。気のせいですよ。この後、エルピスから、正義の一撃作戦を成功させるための、ミッションを言い渡されます。ようやく、次のステージに行けるな。長かったぜ。我々だけで十分やれるって言ってたのに、こき使えるときはこき使いおって、調子がいいですねー。別に、いいじゃないか。ゼロに感謝してくれてるし、頼みの一つや二つ、聞いてやれよ。とは言いますけどねー。ま、今、私、暇だし、べ。べべべ、別に、手伝ってあげてもいいんだからね。ハルピューヤのツンデレが映った。か？では、最初のミッションへと、行きたいですがセーブしてきます。お待たせしました。改めて、最初のミッションに行ってきます。ボスっぽいやつが、4体いたけど、まず、どれから手をつけるんだ？この動画シリーズでは、左にある順から攻略していきます。なので、最初は、ルシスの森を、攻略します。ゆっくりオペレーター、カモン。は
はじめまして、ゆっくりオペレーターです。今回のミッションは、ジュシスの森に潜入したレジスタンスを救出してもらいたい、とのことよ。ミッションの説明ありがとうございました。なんだ今の。ミッション発令、各員転送準備にかかれ。転送準備、完了。転送。うわぁ。第一村人発見、笑ってこらえてかよ。レジスタンスの話によると、エルピスの命令で、ベビーエルフの調査をしていたようですね。この森を抜ければ遺跡があります。要救助者は5名。見つけたら、上ボタンで話しかけると、救助できるわよ。では、行きましょう。よっしゃ。遺跡に着くまで、気をつけておきたいのが、雑魚敵の蜂です。動きが早いんですよね。確かに早いな。遠くからバスターで倒すのが理想ですが、変な動きをしているから当てづらいです。今度はセイバーで倒せたな。この調子でレッツラゴー。あ、やべえ。今度はセイバーとバスターのコンボでは、やった。あ、やばてるてらー。忙しそうだな。蜂だけでなく、地面からいきなりこんにちはしてくる、モグラも厄介です。どの辺に出てくるか決まってるの？あらかじめ、覚えておいた方がいいです。覚えねえか。いきなりですが、エネミーカウント稼ぎします。ピンクの蜂のグループを、バスターで倒すと、一気に4体倒せます。1回往復するごとに8体、いい稼ぎ場所見つけたな。もうそろそろいいでしょう。バスターショット、スキルアップ。チャージがエルピス、ここは稼ぎやすいですが、倒し損ねると残党が飛んできます。注意しましょう。ごめん、あ、ちょっと吹いた。バスターのレベルが上がった直後ですもん。笑うなという方が無理です。さて、お待ちかねの、チェインロッドの出番です。あれにぶら下がるのか。レッツ、スターだ。よし、今度こそ。一度戻ってから、と。どや？大げさすぎ。わざわざファンファーレまで用意しやがって。渡れたから、よしとしましょうや。今は、リットから落ちたりとグダグダだけどな。だって、盾持ったパンテオンが邪魔なんだもん。それに、チェーンロッドの攻撃力が低いから、倒しづらいんですよ。どれくらい低いんだよ。セイバーの半分、バスターに発分ですね。で、あのパンテオンには4回攻撃しないと、倒すことができません。じゃあ、セイバーに帰ろよ。そうしたいところですが、この先でも、チェーンロッドを使う場面がありますので、武器を変えずに行きます。わざわざスタート画面にするのも面倒くさいですし。おう、本音出てるぞ。もうそろそろ、崖のてっぺんですね。チェーンロッドで攻撃っと、いちいち敵が体勢立て直して笑える。うおっと、ギリギリモーニングスター。あと1ミクロン右にいたらやばかった。言い忘れてました。チェーンロッドで、あのパンテオンの盾を剥がすことができます。そんなこともできるんだ。チェーンロッドって、トリッキーで面白い武器だな。攻撃力の低さがなければ。ね、お、ゲートだ。でもボスにはまだ早いんじゃないの？いえ、中ボスです。ですよねー。基本的には、バスターで攻撃するのがいいでしょう。あぼう、チェーンロッドで引っ張って、足場にしてセイバーで切って儲けです。あれ、あぼってみんのかって、お前、何言い過ぎになってんだ。ゼロが水中に潜っている時だけに起こる、お色気シーンみたいなものです。発想は悪くないけどさ、気持ち悪いからやめてくれないかな。いえ、水中があるステージがある限り、続けていきます。拷問だー。迷子の子猫ちゃん発見。あと、4人ですね。この遺跡には罠がいっぱいです。か、どんなのだろう。2人目も救出。はや、遺跡の罠ですが、トゲの床と、釣り天井の2つだけです。釣り天井？頭が、3人目も救出。もう、3人も助けたのか。確か、5人いたから、あと2人か。今、進んでいるところは、ステージの終盤ですからね。ボスも、もうそろそろってか。ちょっと、ショートカットしてっと、さっき救助者が教えてくれた、釣り天井です。こいつで出て、4人目、か。もうリサイクル研究所じゃないんだから。そこまで怖がらなくてもいいのに。うん。最後の5人目は、ボス部屋のゲート前で、ブロックを引っ張り、左に移動します。一応、ブロックを落とさなくても、ダッシュジャンプで行くことも可能です。これで全員救助できたな。なんか、あっさりと終わったな。ボス戦に突入する前に、メイン武器をセイバーに戻します。いよいよボスだな。ここで失敗したら、すべてパーになるから、気を抜くなよ。お、ボスと、レジスタンスと、
紫の玉はなんだ？あれは、ベビーエルフです。ああ、ステージの最初で言ってたやつか。何に使うんだろうな？二つ揃えるといいことが起こります。レジスタンスも逃げてくれたし、タイマウント行こうや。わ、足場が動いた。くねくね動く足場の上で、ボスと戦うことになります。うわぁ、いやらしいな。ボスのウロボスクルさんは、ゼロとの距離に応じて、攻撃を使い分けます。ヒット&アウェイを心がけましょう。ほうほう、あ。すべてがパーになる、すべてがパーになる、すべてがパーになる。うふふふふ。なにこれ、まるで、霊剣の宝石箱やー。ほとんど、ハチとモグラのせいです。ウロボスクルさんも少々、ターザンし損ねたやつもあっただろうが。ああ、そうでしたねー。慣れた、と、思ったら、落ちてますもん。これはひでぇ。ひっひ。あれだけリセットした、暗い顔すんのも無理はないわ。ハチが得意、おいけの周りのバラが平たよ。ハチが得意。わぁ、霊夢が壊れたー。ほら、もうボスの部屋に着いたぜ。これで、決着つけちまおうぜ。そうですね、ウロボスクルさんの最初の攻撃パターンは、近くにいるときは、足場にマス分のパンチ、遠くにいるときは、足場から掴んできます。それよりも怖いのは、ゼロに向かってジャンプしてくることです。今回はしてこなかったな。次に、足場を階段状に並べ、一番高いところから、トムボーイで攻撃します。こりゃまた、懐かしいおもちゃだな。後ろに引いて、セイバーできればオケです。最後に、足場に電気を伝わらせて、攻撃してきます。どの足場に電気が来るかわからないので、ぶっちゃけ、運ゲーです。ボス本体は、隙だらけなのにな。お、これいけそうじゃね？あとにメモリ、とどめはもちろん、デッドセイバーでドキンジャー。だよな、セイバーで2枚おろしにできるボスは、セイバー以外の武器で、とどめを刺さないようにします。なんだその地味な縛りは。ボスを倒した後は、恒例のリザルトです。時間も撃破数も大丈夫でしょう。時間は結構余裕があるな。で、撃破数がやばいんですけど。200超えたかったですね。この、破壊神ね。おぉ、キャプテンですね。重力ウロボックルのエクストラ技をキャプチャーした。レーザーショットをゲットした。新しいフォームが覚醒した。X フォームが使えるようになった。あれ？レジスタンスベースじゃないの？戻る前に、ちょっとしたイベントがあります。おぉ、X だ、1年ぶり。か？よくも、荒野に置き去りにしてくれましたね。こら、X が話そうとしているのは、さっき、レジスタンスが回収した、ベビーエルフについてです。二人とも目覚めたって言ってたけど、さっき回収したのは一匹だろ？もう一匹は、シエルの部屋にあります。あ、そうだっけ？ええ、そのベビーエルフなんだけど、母に会うためなら何でもするつったけど、どういうことなんだろ？てか、母親って誰？その母親は、ダークエルフというのですが、彼女のことについては、後に、明らかになっていきます。今の時点では、消化不良だな。ミッション終了です。転送完了まで、2、1、転送。転送終了しました。ふう、ようやくミッションが終わりました。エルピスがすげえ喜んでいるな。仲間の救助だけでなく、敵が保管している重要なものを、手に入れましたからね。手のひら返すのは当たり前ですよ。嫌な方に取るな。ただいますやまし。おかえり。シエルの部屋に帰るたび、激寒ダジャレ聞かされるのかよ。最後に、セーブして終わります。ここまで、ご視聴ありがとうございましと言いたいのですが、おまけがあります。よろしければそちらも見ていってください。まだ続くのか。こんにちは、ゆっくりオペレーターの片割れ、こと、ゆっくりさないです。今回のおまけは、ジュシスの森のボス、ヒューレック、ウロボックルさんのへそく、もとい、埋蔵金を探しに行きます。では、行ってまいります。確かこの辺りなんですが、左の方で、壁蹴りしてみましょう。あら、通路を発見しました。早速、いいクリスタルを発見しました。やっぱり、ここにへそくりがありましたね。画面下が、何やら騒がしいみたいですが、気にせず、どんどん取っていきましょう。早く会話
終わらないかな。ではでは、他に何があるか探しましょう。さっき、トマトとワンナップがあると言ってましたが、トマトは、ないとして、ワンナップぐらいはあってほしいですね。これで、全部みたいですね。へそくりの中身は、Eクリスタルが6つ、ワンナップが1つでした。へそくり探しは以上です。ありがとうございました。はじめまして、ゆっくりオペレーターの一人、こと、ゆっくり河川です。本編では自己紹介ができなくて申し訳ありません。私の役目は、ステージ、および、ボス戦でリセットした回数の発表よ。では、早速発表するわよ。どうぞ。最初の2つのステージにしては、ちょっと多いわね。次回は、リセットした回数が減ってくれればいいわね。おまけは以上です。ご視聴、ありがとうございました。こんにちは、霊夢です。よう、マリサだぜ。お渡し記ロックマン02の、ゆっくり実況動画、始めます。正義の一撃作戦を成功させるための、2つ目のミッションに行くぞらー。今回は、リセット数を減らしたいところだな。前回、シエルから何回0点と、言い渡されたことやら、左から倒すんだから、今回は白いやつだな。そうです。では、ゆっくりオペレーター、説明よろ。はいはい、今回のミッションは、南極のコンピュータ施設で、破壊工作を行ってもらうわ。コンピュータを破壊し、ボスを倒せば、敵の本拠地の防御は弱まります。ありがとうございました。ミッション発令、各員、転送準備にかかれ。転送準備完了。転送。施設には、4つの冷却装置があって、それらを全部壊せば、施設の機能が弱まるわ。ちなみに、1個でも壊し忘れると厳選よ。まず、湖に浮かぶ氷に乗って進みます。って、あーこれはいかんマジでやばい。湖の魚たちに、ムーシャ、ムーシャ、幸せされちゃいますわ。これ、ケンタッキーの CM かよ。その割には、着替える余裕はあるのな。破れかぶれだ。セイバーオフレ、セイバーオフレん？かん？い。あっち、あー、お疲れさんだぜ。また、氷の上を渡っていきます。最も奥の氷に、ワンナップがあるのですが、取るのは難しいです。無理して取る必要もないしな。チャージバスターが、いつもと違う。あー、今のは、前回倒した、プロボッキューさんのエクストラ技です。そういえば、キャプチャーしたとか言ってたな。スタート画面で、使用するかしないか、切り替えることができます。ほうほう、この技の便利なところは、敵を貫通することです。その分、威力は通常より低いです。一長一短だな。あっ、こいつ撃ってくる。スリオスカッチン。あ、弾が当たった。クショー。着地と同時にあの砲台を撃ち落とす。いけー。あれ？砲台から弾出てね。とりあえずジャンプでかわせ。無理でしたー。三度目の正直。やっと倒せたか。すぐ先にも、あの砲台があります。霊気が出尽くしたと同時に、ジャンプ、バスター、やるねー。下の方に冷却器がありますが、冷気が出てない時に行かないと、氷を運ぶ敵に引かれます。普通に攻撃するだけで壊れるんだな。はい、その通りです。すぐ近くに、2個目の冷却器があります。またあの砲台が、バスターは当たらないからセイバーカッチン。今のやられパターン、さっき見たぞ。今度こそ。もう、あんなの仕方だ仕方。二代目の冷却器ってここにあるの？水中の左の方にあります。ちょっと待て、今の壊せた？大丈夫でしょ、破壊音がしましたし、心配だなぁ。もう少し進むと、中ボス戦に入ります。このステージにもいるんだ。砂の荒野に出た中ボスの、氷バージョンです。どれどれ？なんかそれっぽい。虫玉は、完成したところを、チャージバスターで処理します。つららを飛ばしてきた。セイバーで壊せます。あ、歩きセイバーだと壊せないからダメよ。倒すの早かったなぁ。今は、武器レベルが上がっていますからね。砂の荒野の時とは違います。あの、霊夢さん、中ボスを倒した後にサイバーエルフが出る。いらーん。いいの？いいんです。上の床に、3台目の冷却器があります。バスターで遠くから壊し。
無視されたサイバーエルフの呪いだ。んなわけあるか。空から弾撃ってくるやつに気をつけましょう。その弾撃ってくるやつを倒せよ。それよりかはさっさと冷却器壊しておさらばした方が安全です。ねえ、本当に壊せた？ダーカーラー大丈夫ですって、しつこいです。今度は着地地点に気をつけねば。せい、飛ぶがちょっと怖い。当たり傷。ダッシュ切りでパンセオンを撃破と、さっきのはちょっと早かったな。トゲがついた壁を越えるのですが、棒を持ったパンテオンがいるのであらかじめ撃っておきます。て、あいえいえ、パンテオンなんで？届いてなかったんだな。撃つタイミングが若干早かったですね。今度はジャンプする直前に撃ちます。押すといけない。なんだ、換気の前か？いえ、位置調整です。なんだでらーどん。よし、うまく渡れました。足場が狭かったから助走が足りなくて落ちるってこともあるな。滑る床は未だになれません。ここら辺を上がっていくと4台目の冷却器があります。助走をつけ、パンテオンを倒し、ジャンプ、そしてセイバーで破壊。外してやんの。ウェーン、最後がちょっとあれでしたが、これで全部破壊できました。あとはボスを倒すだけだな。その前にやっておきたいことがあります。なんだ？エネミーカウント稼ぎです。ああ、やっておかないとな。スタート地点の湖で魚を買ってもよかったのですが、食われる可能性があるのでやめました。アマゾン川じゃないんだから。エネ缶稼ぎもこれでおしまい。さっさとボスを始末しに行きましょう。油断するなよ。あー、大丈夫大丈夫。あの飛び付き床を飛び越せばたどり着いたも同然です。さーて、ボスの部屋まで倍速にします。死んだことをなかったことにするな。ああ、言われちまったい。いらんやでも、そこまでやらねえよ。今度の今度こそ、バイ。即、ボスの部屋までかっ飛ばしますぞ。前回思ったんだけどさ、なんで、いちいちボスの部屋まで倍速にしているんだ？カットの方がテンポいいのに。ボスの部屋まではダメージを食らわずに、たどり着いたってことを、証明するためです。なるほどねー。でもさ、食らったか食らわなかったかなんて、リゾルトのダメージのところ見ればわかるだろ。まあ、不正がなかった、という、証明にはなりますよ。そうだな。今回のボスは、ボーラー、カムベアスさんです。今日が少しおかしいやつだな。デカブツにありがちな個性ですよ。ロックマンシリーズの氷のボスは、強くないのが定番だけど、こいつは、もちろん、礼にたがわずの弱さです。氷の柱は、上の扉を壊してから飛び越してください。壁蹴りで避けても良さそうなんだけど、突進で壊しちゃいますしね。エクストラ技は、まず、氷の柱に寄りかかり、上半分が壊れたら、遠く離れてください。初見殺しっぽいけど、からくりがわかれば、どうってことないな。あとは、ゼロに浮き玉を投げてきたりしますが、これも、大したことはありません。もしかして、ボスの攻撃ってこれで全部？はい、技のレパートリーが少ないな。そうそう、言い忘れてました。冷却器が壊れてない状態で、ボス戦に挑むと、床が氷になっています。へぇ、手が細かいな。背景の温度表記も変わってたりします。そこまでやるのか。マリサと話しているうちに、ボスを倒すことができました。床が凍っていれば、カムベアスに、ワンチャンあったかな？ないでしょ。凍っていようが曖昧が、あんま変わりません。そうかな？では、リザルトです。このステージも、タイムは余裕があります。今回も、100点は大丈夫そうだな。前回の、ルシスの森より簡単でした。アイスチップをゲットした。ほら、カムベアスのエクストラ技をキャプチャーした。トリプルショットをゲットした。ミッション終了です。転送完了まで、2、1、転送終了しました。いやー、エルピスが5万越装で何よりゼロのおかげで作戦が進んでいるからな。残るミッションはあと2つ。この調子で生きてやるぜー。シエルにセーブしてもらいました。これで3つ目のミッションだな。1つ目は救出、2つ目は破壊、3つ目はどんなミッションなんだ？あ、今回のミッションも破壊です。なんだ、今回倒すやつは？鶏？フェニックスですよ。では、ゆっくりオペレーター解説よろしく。今回のミッションは、都市部にある、動力炉の破壊よ。そこを壊せば、工場の電力の供給が断たれ、戦闘兵のパンテオンの製造が止まり、敵の戦力が、大幅に下がるでしょう。どうもありがとうございました。ちゃっちゃと終わらせようぜ。ミッション発令、各員、転送準備にかかれ。転送準備完了。転送。
このプラントの中にある動力炉の数は全部で4つよ。中ボスとして出てくるから南極の基地みたいに探す必要はないわ。このステージは仕掛けが凝っています。へえ、どんなのがある。いきなりで悪いのですが、エネミーカウント稼ぎします。唐突すぎて突っ込みきれなかった。すいませんねー。で、どんなところが凝ってるの。敵を吹き飛ばして壁にぶつけると壁が壊れて先に進めるようになります。それだけ。あと、正規のルート以外に秘密のルートが2つあり、隠し中ボスと戦うこともできます。見てみたいなー。申し訳ありませんが、時間上の都合でミッション中には行きません。残念だぜ。おまけとして、了解、レタス女にやってもらいます。楽しみにしているぜ。ゲートをくぐると一つ目の動力炉です。遠くからバスターを撃つだけで遅れます。なんて切ろうとした。セイバーでとどめ刺した方がかっこいいかと思いまして。ああ、そうですかい。そして、南極の基地に続いて、サイバーエルフを無視する霊夢であった。一つ目の動力炉を壊した後は、また、デリーボムを吹っ飛ばし、トゲを壊しつつ進んでいきます。壁だけでなくトゲも壊せるのか。霊夢の言う通り、凝ったステージだな。でしょう？ですが、仕掛けはこれだけではありません。そういう言い方されると、気になるなぁ。二つ目の動力炉を壊した後に出てきます。お楽しみに。で、二つ目の動力炉はまだなのか？到着しました。もう、二つ目か。一つ目と違うところは、弾が地面を跳ね返るようになったことです。ゲートに突っ立っていると当たるので、中央の砲台の斜め下に移動しましょう。弾ならシールドブーメラン使えばいいだろ。それもいいですが、時間がかかりますよ。安全第一なら仕方ないさ。これがさっき言った仕掛けです。ジグザグ走行する敵を打ち倒すのか。面白そう。まるでスペースインベーダーみたいですね。作った会社が違うんですが、ゼロが時期、弾撃つのがインベーダー、画面下から出るのが投機家だと思えば、通じると思うのですが、そうかな？制作者は明らかに意識してますねって。おい、息残しちまったよ。それどころか、もう一気までも、どまー。イエーイ、もういいもん。残りの動力炉とボスで憂さ晴らししてやる。八つ当たりかよ。本来、右に進むのが正しいのですが、偶然、左の壁が壊れましたので、そっち進みます。偶然が嘘くせぇ。三つ目の動力炉です。中央の弾が、床で二つに分かれます。タイミングよくジャンプすれば大丈夫です。二つ目の時と比べて、弾のスピードが速くなっているな。残る動力炉もあと一つ、ドアに入ってすぐ近くにあります。全部壊した後、ボスの部屋に行くんだな。いえ、全部壊した時点でボス戦に入ります。あ、そうなんだ。四つ目の動力炉です。二つ目の弾が速くなっただけです。ところに忍び込んで、ジャンプ切りでオケです。これで、全部破壊できたな。ここまで、リセットが一回もない。じゃけん、ノーダメージでボス倒して、リセット数ゼロでクリアしましょうねー。もし、そうなったら、ステージもボスも、面目丸つぶれだな。それはさておき、登場シーンが長すぎるんじゃ、ハート型に燃えて可愛く見せても許さん。可愛い。のか？まあ、少女趣味があるってことですかね。乙女ってやつか。そんな彼ですが、ロックマンゼロ2のボスの中でも、強い方に入ります。序盤なのに強いやつ出すのか。マグマニオンさんの攻撃パターンですが、ゼロが攻撃すると、一旦消えて、様々なカウンター攻撃。バスターショットスキルマックス。おい、せめて、カージの場合は短くなった。レベルが上がってもらいたいのですが、まあまあ、いいじゃないか。一旦消えて、カウンターして、何？はい、カウンターとしてやってくる攻撃は、突進、分身の術、跳ね飛ばし、掴む、の、4つです。ふむふむ、アートライブストラ技もやるんだった。やべえ、溶岩が引き出してくる。早く、早くストラ技をやるぜー。うぃ、助かった。あ、危なかったな。カウンターの話に戻しますね。跳ね飛ばしと、掴む攻撃は、攻撃を当てればキャンセルできるので、気にしなくていいでしょう。問題なのは、突進と分身の術です。ラクラクと避けてたじゃないか。いえ、避けるタイミングがシビアなんです。少しでも遅かったり早かったりすると、絶対当たります。慣れろってことか。マグマニオンさんの耐久力も残りわずか。もしかしてもしかすると、ノーダメージクリアいけますぞー。うわー、地面が揺れとるー。おまけに分身の術だブーを。いや、分身の術は避けれるけどさ、安全地帯の上じゃないから、洋館がブシュってくるんすよ。よし、安全地帯だ。あ、でもこの位置って、マグマニオンさんの定位置じゃないすか。頼む、当たらんといてー。お、当たらなかった？お、おめでとう。お前はよく頑張ったよ。目まぐるしかったせいか、感動も達成感も吹っ飛びました。もういい、飯食って風呂入って、布団に入って寝ろ。はい、そうさせていただきます。
これで100点じゃなかったら悲惨だな。このステージも、時間は結構余裕がありますし、エネミーカウントも、インベーダーゲームで稼いだから、大丈夫っしょ。フレームチップをゲットした。フェニック、マグマニオンのエクストラ技をキャプチャーした。伝承弾をゲットした。ミッション終了です。転送完了まで、2、1。転送。転送終了しました。ここで、注意しておきたい点があります。なんだ？動力炉をクリアした後は、正義の一撃作戦に関与するステージで、パンテオンが出てこなくなります。わかったぜ。ただいま津坂牛、と、セーブする前に、さっきキャプチャーした、転生山をセットします。では、改めて、ただいま津本城、さっき言ってたのと、全然違うんですが、本編はここまでです。この後は、おまけ2本立てとなっています。そちらもどうぞ、動力炉の隠しルートと、あと一つは何だっけ？こんにちは、今回のおまけは二つあります。最初は、動力炉の隠しルートに行ってきます。で、いけないいけない、工場見学するんだったら、まず、電話で予約取らなきゃ、ピッ、ポ、パ、と。ガチャ、もしもし。すみません、そちらの工場を見学したいのですが。申し訳ないんだけど、今、工場長の葬式でね。え、そうでしたか、ごめんなさい。いやいや、気にしないで、一週間後には再稼働しているから、その時に見学しておいで。ありがとうございます。では、一週間後にそちらに伺います。では、失礼。許可をもらいましたので、一週間後に行ってきます。そして、一週間後。では、工場見学に行ってきます。正規ルートと隠しルートの分岐点までは、倍速で行きます。一つ目の動力炉の手前ですから、それほど遠くないです。あ、ちなみに、おまけは、お渡し機ではありません。ご了承ください。分岐点に着いたので、等速に戻します。この部分に、テリーボムさんをぶつければ、一つ目の隠しルートに入れます。あそこに飛ばすの難しいな。そうだ、転生山なら、うまく壊せました。動力炉の別ルート探索の始まり始まり。このルートは、落ちる足場があります。ダッシュで駆け抜けましょう。はしごを登ると、中ボス戦に入ります。バスター、もしくは、チェーンロッドでないと、攻撃が届きません。基本的に、泡を吹いて攻撃しますが、バスターで撃ちまくれば、全部壊せます。しばらく経つと、はしごを掴んで移動してきます。タイミングよく移動して、ハサミにぶつから合う。元の位置に戻って、攻撃し直しましょう。もうそろそろ終わりますね。また、泡を吹いて攻撃してきます。反撃のチャンスですが、変な移動するから中ボスに攻撃が当たりません。どうにかならないものですか。じゃあ、グダグダですね。最後に、はしごを急降下してきます。ジャンプボタンを押してはしごを降りれば、ハサミに当たらないのですが、すごく難しいです。そもそも、急降下する前に、ハサミにぶつかるとか、ひどすぎます。あら？倒したようですね。はしごを登っていくと先に進めます。おっといけない。今のは、南極の基地で、飛びつき床に落ちそうになった、霊夢さんの真似ではありません。はしごを登りきり、右に進んでいくと、ミッションで、3番目に壊した動力炉に着きます。これで、1つ目の隠しルートを攻略しました。次に、2つ目の隠しルートを攻略しに行きます。2つ目の動力炉の前まで移動しました。ここで、テリーボムさんを壁にぶつけると、二つ目の隠しルートに入ることができます。ここでは、テリーボムさんを壁にぶつけて、進んでいきます。ちょっと面倒くさいですね。トップがビョールさんが邪魔なので、爆破した後に陣取り、セーバー振って、飛ばしましょう。この辺りまで進んだら、上の段に進みます。上への攻撃は、転生弾、もしくは、チェーンロッドを上か斜めに向けましょう。今度は右に進みたいのですが、痛い。上の段の左の壁からセーバー振って、右の壁壊すようにします。ああ、やっと壊せました。そんな難しくないはずなのに、どうしてここまで手こずったのでしょうか？で、干渉に浸っている場合ではありません。この辺りまで進んだら、テリーボムさんを引きつけます。ジャンプして、画面上に移動し、その下をくぐり抜け、穴がある方向に飛ばし、ドーン、します。穴に入り、ゲートをくぐると、中ボス戦に入ります。工場見学の早い感じですね。で、あんたでの限りだったのか。おもね、騙しやがって。ごめんなさい。お前は絶対に抜かない。いやー。
しました。奥に進むと、Bクリスタルが4つ、ワンナップが1つあります。あと、15スを倒した後、サイバーエルフを入手できますが、霊夢さんリスペクトでスルーします。ちょっと下寄り道をしてしまいました。2つ目の隠しルート攻略を続行します。ここでも、テリーボムさんを利用して進みます。いけない。変な方向に飛ばしちゃった。ここは少しで攻撃当ててたかん。うまくいきましたね。は、画面下にスルーしたサイバーエルフが、ここまでついてくる執念。すごいですね。右の壁を壊すと、はしごがあります。あ、囲まれちゃった。うん、とっさに二段切りして、難を逃れました。右に出てきましたので、突き飛ばします。また、変な壊し方をしてしまいましたが、問題ないですね。ここからは、一つ目の隠しルート同様、落ちる足場と溶岩です。一気に進む。あー、き、これは危ない。早く溶岩から出ないと。あ、危なかった。右にあるはしごを登っていくと、また、カニのロボットと戦います。同じ戦いを見てても飽きるでしょうし、倍速させていただきます。戦って思ったのですが、もしかしたら、ボスのマグマニオンさんより、強いのかもしれません。体力も、すごく高いですし、二つ目のルートも、あと、もう少し、三つあるはしごは、左のものを登ります。はしごを登り切ったら、左に進みます。長い通路を進んでいき、穴に落ちると、ミッションで、マグマニオンさんと戦った動力炉に、たどり着きます。ここまで、結構時間かかってしまいましたね。お付き合いしていただき、ありがとうございました。次のおまけは、ロックマン X シリーズで登場した、懐かしのあの人たちとの再会です。番組スタッフの懸命な捜索の末、ようやく見つかりました。100年ぶりのご対面です。皆さん、ハンカチのご用意を。なお、当番組はやらせは一切ございません。では、マグマニオンさんにわざと捕まりましょう。一人目はババさん、ロックマン X シリーズで何度も戦いました。二人目はアジフラではなく、アジールさんです。ロックマン X2 のカウンターハンターの一人です。三人目はバジュリーラ FF さん。ロックマン X3 のナイトメアポリスの一員にして、メリークリスマス百科で有名な方です。最後の方は、カーネルさんです。ロックマン X4 のレプリフォースの軍人です。バジュリーラ FF さんと重なって見えづらいですね。すみません。以上で、感動の再会は終了です。個人的には、この4名も出してもらいたかったです。彼らも天国で元気にやっているでしょう。多分、今回のおまけはこれで全部です。恒例の、リセットした数の発表よ。まあ、片方は結果は分かりきっているけどね。では、どうぞ。動力炉のミスでクリアしたから、ランクが上がったわよ。と、言っても、何の得にもならないけど、今回はここまでです。ご視聴ありがとうございました。こんにちは、霊夢です。よー。マリサだぜ。お渡し記ロックマン02の、ゆっくり実況、スタート。ジャスティスアタックプロジェクトに関連する、ミッションも、今回で最後です。勝手に、正義の一撃作戦を英訳すな。でも、ちょっとかっこよくないですか？多少、マシにはなったぐらいだな。ミッションの内容は、ゆくオペに説明してもらいましょう。その略称は流行らないわよ。今回のミッションは、物資の調達よ。敵の輸送列車を襲撃して、物資を強奪する、簡単なお仕事です。どうもありがとうございます。ミッション発令、各員、転送準備にかかれ。転送準備完了。転送。この列車の前から4両目に敵の輸送物資があるわ。列車から落ちると死ぬから気をつけるのよ。前回キャプチャーした転生弾の解説しつつエネミーカウント稼ぎをします。いきなり転生弾でキャリアームとスパイキングをまとめて倒せば効率よく稼ぐことができます。転生弾っていうのは切り上げる技なんだな。フレームチップを装備していると炎属性が吹き飛ぶ高さが増えます。それ抜きにしても対空技として非常に便利です。お、稼ぎはおしまいか。何かが通り過ぎたな。線路を囲っているあれですね。高い音が3回鳴った後迫ってきます。もちろんぶつかると大ダメージです。怖いなぁ。一定の時間ごとに出てくる感じ？いえ、出てくるところは決められています。それを飛び越えると二度と出てきません。それは良かった。ただ飛び越している時にキャリアームとスパイキングのゴールデンコンビにぶつかったら目も当てられません。
そいつらが出るところも覚えておかないとな。ステージや背景がどこも似たような感じで、どの辺で敵が出るのか覚えづらいです。確かに似たような背景ばっかだな。同じところを延々と走っているような感じ。途中でイベントがあります。リフヨペ解説よろう。大変よ、敵のメカミロイドが列車に接近しているわ。物資を取られないよう迎撃してね。1個取られるごとに2000減点よ。かかってきやがれよ。え、どうしたの。もう一回見てみましょう。どれどれ。あ、これ同時に攻撃食らったパターンだ。合体したような感じでかっこいいですね。どこがゲイ。スーパーダー前々回に引き続き霊天の宝石箱っか。最初は調子が良かったのに、どうしてこうなった。お、やっと終わったか。特急、ネオ、アルカディア行き、発車。ただの倍速だろ。次は、10個の物資、10個の物資駅でございます。何その駅名。今度こそ、守りきれる。なんとかなるんでねえの。心配だわ、随分と。信用されてないですねー。あれだけやり直してちゃうなー。箱の上に乗って、セイバー分回すだけで終わるのに。あ、そうなの。はい、いろいろなところから出てきますが、一箇所に突っ立って切っていれば、楽に済ませられます。意外と簡単なもんだな。むしろ、下手に動くと、パターンが崩れて、アビ教官になります。そうなんだ。少女迎撃中。しばらくお待ちください。物資防衛おしまい。ボスのところにレッツゴー。首を洗って待ってろ。ロックマン X4 のやつみたいに線路走って追いかけてくるのかな。いえ、違います。線路を走るなんて芸当ができるのは彼だけですよ。残念だな。では、ボス戦。清掃する列車の上で戦うのか。いいね。ボスは、燃えない猫型ロボットこと、パンター、フラクロスさんです。猫じゃなくて、象じゃないの？そうとも言う。ボス戦が始まったら、まず、列車と列車の間に入ります。出てるじゃないか。なんで、あそこに入ったのかというと、エクストラ技以外の攻撃が当たらないからです。え、マジで？マジです。また、エクストラ技をしてきた。登れー。で、終わったら、また入る。エクストラ技に注意しつつ、バスターで、チクチク攻撃していくと、ノーダメージで倒すことが可能です。時間がかかりそうだけど、これなら安全だな。倒す直前まで、また、倍速します。ちまちま戦ってるのを見ても、全然面白くないだろうしな。あと4メモリ、セイバーで、バキーンしてくれ。どういうことだってばよ。私は、ロックマン02のボス戦で腹が立ちます。ネオ、アルカディアの列車ステージでのボス戦で、列車と列車の間でボスにとどめを刺したら、落ちてしまいました。アンチを使ったとはいえ、ボスを倒したことには変わりありません。それなのに、どうして、ステージをクリアしたことにならないのでしょうか？普通に戦えってことだろ。今度は、真面目に戦います。アンチで楽したつけが回ったな。アンチを使った。というより、とどめを刺した場所が悪かったですね。落とし穴の上だと、落ちちゃったんだから、列車の上でとどめさせば、落ちないのかな？その通りです。登るの忘れてましたよ。アホだこいつ。最初にヒックスハ、明治のカールを投げる攻撃は、進行方向の、真下にいれば当たりません。緑色だから、抹茶かな？空からキックしてきた時は、後ろにダッシュしましょう。追い詰められたら、フラクロスさんを飛び越してください。あ、危なかったな。二つの電気の玉を投げる攻撃は、ダッシュジャンプで OK です。また、自分が乗ってる列車が低ければ、ダッシュでくぐり抜けることも可能です。やっぱ、まともに戦うと違うな。戦ってて最も楽しいボスです。お礼に、伝承弾でパキンジャー。前回戦ったマグマニオンは、強かったけど、こいつも、強い方じゃないかな。動作が早い上、攻撃も多彩ですしね。最善が、一発で終わってよかったですよ。でも、リザルトはどうかな？パンテオンが出なくなったから、エネミーカウントがつくそうだぜ。大丈夫ですね。エネミーカウントが不安でしたら、動力炉をクリアするのは、最後に回すことをおすすめします。サンダーチップをゲットした。サンダー、フラクロスのエクストラ技をキャプチャーした。スパークショットをゲットした。ミッション終了です。転送完了まで、2、1、転送。転送終了しました。ようやく、すべてのミッションが終わりました。で、これからどうすんの？
とりあえず、シエルのとこ行って、セーブしてきましょう。作戦を開始します。って、言ってたしな。セーブはしなくても、シエルの部屋に出入りするだけで、話が進むっぽいです。そうなんだ。ってことで、ただいましこ焼き。セーブ、セーブ、早くセーブさせてくれー。せかす割には、セリフ送りがゆっくりである。イベント時はいいけど、セーブするときまで、垂れ流しにする必要なくない？セーブのとき早送りしちゃうと、イベント時に早送りしそうで怖いです。そんなの、気をつけてやーいいだろ。そう言われましてもねー。で、じいさんと話すときは、なぜか早送りするのであった。うぼわなに、もう、準備できたのかよ。列車のミッション終わらせたばっかなのに。それだけ早く攻撃したかったんですよ。ちなみに、いつでも行けますと言ったのは、パソス、と、言いまして、出番が、ごくわずかなのに、固有グラと名前があるレアキャラです。どうでもいいわ。エルピスが演説しているときにいた。黒い方は、イソス、と、あ、シエルだ。あーもう、レアキャラの解説している時に、水を差さないでもらえませんかね？んな答え、シエルとしては、作戦が成功するより、新エネルギーの研究が完成するまで、待っていて欲しかったんだな。前にも言いましたが、エルピスの頭の中は、ネオ、アルカディアを潰すことで、いっぱいなんですもの。でも、むやみに攻めるよりかは、シエルの研究が完成するまで、待ってもよかったんじゃないかな？セルボだってそう言ってるし。とはいえ、新エネルギーが完成したとしても、もらうものもらった後、レジスタンスを潰すかもしれません。こればかりは、エルピスに賛同します。そういう見方もあるけどさ。なんだ今の声？明らかにエルピスの声じゃねえだろ。エルピスの中の人も、いい演技しますねー。性別が違うんですが、まあ、声はさておき、エルピスにはエルピスなりに、いろいろ、考えたのでしょう。それが、正しいかどうかは別として。ね、あ、攻撃開始しちゃった。オペレーターにも止めてもらいたかったけど、こいつもイエスマンだったのか。止めたところで、引きやしないでしょう。今、私たちにできることは、作戦の成功を祈るしかないでしょ。エルピスも行くみたいだな。ちょっと心配。大丈夫って言ってますし、行かせてあげましょう。ああ、セリフから出る死亡フラグ集、すっげえ心配だ。行っちまったな。そうですね、この後、セルボやオペレーターたちから、戦線に行くよう頼まれます。霊夢、お願い、行ってくれませんか？僕は嫌ですね。私からもお願いです、行ってください。僕は嫌ですね。おい。若者、いつまで断り続けているの？加勢してきなさい。僕は嫌ですね。灰を選ばない限り無限ループですよ。僕は嫌ですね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 。早い考え。ジェイ、わかりましたよ。転送準備開始します。転送開始。転送。気をつけるのよ。さあ、早くエルピスを助けに行こうぜ。このミッションは、ステイタイムが短いので、急がないと、満点はされません。死に急いでどうするんだよ。あーもう、リセットしてから、ここまで行くのが面倒くさい。クソ長いイベントを早送りしても、1分以上かかりますよ。そりゃあ、かったるいだろうな。向き、テイク、スリー。すっげえグダグダだな。今頃、セルボたちも、あの生首に任せて大丈夫だろうか、なんて言ってたり。ああ、聞こえない。まあ、推測だけどさ。このステージのほぼ全域で、コウモリが、天井から降ってくるので、気をつけ。4度目の正直。今度こそエルピス助けに行くぞ、ボルア。ああ、行けたらいいね。コウモリが出る位置覚えたので、一時待機しながら、ジャンプ切りします。死んで覚えた。で、やっか？それもあります。出るとこ覚えたって言ってたのに、2匹ほど切り損ねているじゃないか。コウモリの位置が高すぎて切れんかった。見苦しい言い訳をつ。そういえば、チェーンロッドで引っ張れる、ブロックがあったけど、あれは、隠されているサイバーエルフを、ゲットするために使います。時間かかるのでミッション中は使いません。てか、そんな暇ねえ。ステイタイムが短いんだったか。2分、ちょっとですからね。ステージが短いとはいえ、ボス戦もありますし、うかうかしてられませんぞ。最初の時よりかはサクサクいってるから、いい感じに進んでいるな。でしょ？
覚悟せいや。ふう、渡月キリカの対岸に敵がいると、本当に厄介ですねー。渡り切るまで、敵が見えないしなー。ひ、それにぶつかる。コウモリにもぶつかりそうだったな。ボスがいる部屋ももうすぐ、ですが、少しエネ感稼ぎします。時間大丈夫なの？これでおしまいにします。タイムが厳しい分、エネ感は甘いです。まあ、そうだよな。で、今回のボスは？今まで倒した中ボス、かける3です。攻撃パターンは、今まで解説しましたので、必要ないですね。こいつは、砂の荒野にいたやつだな。壁があるから、戦うのが楽になりました。接触事故も起こらないでしょう。見たところ、体力が増えただけって感じ。ですね、中国として出るやつの、2倍あります。体力だけ増やしても、あんまり変わらないような。次の相手は、動力炉の、隠しルートにいた中ボスです。このミッションで初めて見たって人も、結構いるはずです。お前は？かくいう私も、その一人でした。普通にプレイしていれば、隠しルートなんていかないだろうしな。今度は、ヒノアをくぐって反撃しましょう。ヒノアくぐりなんかするんじゃなかった。カッコつけようとするからこうなるんだよ。あの中ボス、若干、攻撃判定が広いようですね。知らんがな。あっという間にボスの部屋に着きました。今度こそ、エルピスを助けます。どうせ、また、変なことやって失敗するんだろ。今度は、安全重視でいきます。最初からそうしろよ。ここらで、この中ボスのトリビアを一つ。なぁに？砂の荒野や、ここだけでなく、後に攻略する二つのステージでも、隠し中ボスとして出てきます。結構、優遇されてるなこいつ。先ほど、解説は必要ないと言いましたが、やっとします。どうしてだよ。前回のおまけで、この中ボスと戦った時、あのレタス女、中ボスの攻撃の解説、全然してなかったんですもの。すぐ終わっちゃったしな。でも、解説する必要はないぜ。何故？壁蹴りしてればよけれるじゃん。あ、その一言だけで済みますね。だろ？最後は、南極のコンピュータ施設で出た中ボスです。ま、こいつも楽勝だろ。ですが、氷のミサイルには注意せねば、歩きセーバーだと、壊しきれずに当たります。うまく処理できたな。さて、少しやってみたいことがあるのですが、なんだ？エルピスみたいに、死亡フラグが立つぜ。ロックマン02、ゆっくり実況初の、画面外撃破をしたいのですが、ああ、もう、勝手にすれば、お言葉に甘えて、チャージバスターでとどめじゃ。おお、成功してよかったな。3体倒した時点で、リザルトに入ります。不安だったタイムは大丈夫だな。100点は取れたようですね。ステージに入る前の長いイベントは、もう完全ですわ。新しいフォームが覚醒した。ライズフォームが使えるようになった。あれ？技のキャプチャーは？あ、今回はありません。ゲートをくぐると、イベントに入ります。そこにエルピスがいるのか？はい、気持ちよくおねんねしています。おねんね？ってことは、もしや、もしかして、エルピスは死んじゃったのか？霊夢がもたもたしているせいで、こんなことになってしまっただろうが。落ち着いてください。さっき、レビアタンさんが、この、ネオアルカディアの落ちこぼれ以外、みんな死んじゃったわよって、言ってたでしょうが。そうなのか、生きててよかった。ネオ、アルカディアの落ちこぼれ。って、どういうことだ？エルピスはもともと、TK31、という名前で、ネオ、アルカディアに所属していました。へぇ、そうだったんだ。ちなみに、TK31 の由来は、中の人の、イニシャルと生年月日です。マジか？マジっす。制作者が中の人ネタを使うとはね。それはいいとして、これからどうするんだろう。四天王と戦うのか。緊急連絡、緊急連絡、レジスタンスベースに未確認物体が、急速接近中。大至急、帰還して。な、なんだって？爆弾とかミサイルとか？特殊爆弾を積んだ爆撃機を、ベースに突っ込んで爆破させるようです。チャーケニスト大歓喜。そうか、爆撃機の中に爆弾が。バカ、あっちは人間爆弾だ。砂の荒野で出れたのかと思いきや、ブンキャラに戻ってしもうた。だからハルキュアは積んでれじゃねえよ。とりあえずベースに戻りましょう。了解したわ。転送します。負傷者あり、救急班待機してください。転送完了まで、2、1、転送。転送終了しました。大型爆撃機が接近しているわ。あと、10分ぐらいでベースに来るみたい。爆撃機を破壊しに行きます。輸送機よろ。ゼロとレイムが迎撃に向かう。直ちに迎撃機スタンバイせよ。直接乗り込んで破壊するってことか？それしかないでしょ。ちょっと待て、シエルも乗る気だぞ。
下手に攻撃して壊すと大変なことになるらしいので、シエルも同行し爆弾を解析して無効化します。それはありがたいんだけど、どうやって連れていくんだ？前作の最初のミッションみたくスタート地点から連れていくのか？いえ、ステージの途中で転送します。それはよかった。今回はここまでです。緊急事態の中申し訳ないですが、おまけがありますのでそちらもどうぞ。おい、こんにちは、レタス女こと、ゆっくりさないです。動力炉で UFO の目撃証言がありましたので、早速現場に向かいます。ここはリデン・レイムさんがやっていたスペースインベーダーが遊べるところです。画面上から出る敵を全部破壊した後、別のところから出る敵を倒すとサイバーエルクがゲットできます。残り1体ですね。第1陣突破、第2陣が来ます。とりあえず撃ちまくります。あーたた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 。その時は自分で動いて撃ってください。第2陣突破、これで最後です。全部撃ち落とすと右端に隠しキャラが高速で通り過ぎるので、バスターで倒しましょう。やりました。19回ほどやり直した回がありました。サイバーエルフを取る位置を調整しています。しばらくお待ちください。ではこの辺りからテイクキャーゴリ押しします。ということで、サイバーエルフ、バイニをゲットした、珍しいエルフを手に入れたので、シエルさんも大喜びです。ベースに戻り、育成しましょう。効果は、名前の通り、獲得したアイテムの効果が2倍になる、というものです。成長は2段階ありますので、多めにいいクリスタルを用意しておきましょう。と、言っても、前作と比べれば、成長に必要ないいクリスタルの数が減りました。リアルでは消費税が上がっているっていうのちょっと、政治の話はタブーだって教わらなかった？野球と宗教なら聞いたことがあります。黙らっしゃい、成長し終わりました。ここまで育ててから、やっと、使用できるようになります。ここまで付き合っていただき、ありがとうございました。こんにちは、最後は恒例のリセットした回数の発表よ。では、どうぞ。前回のように、0回でクリア、とまではいかなかったけど、回数はそれほど多くなくてよかったわ。次回も、この調子でクリアできることを、祈らせてもらうわ。今回はここまでです。ご視聴、ありがとうございました。こんにちは、霊夢です。よう、マリサだぜ。ロックマン02の、お渡し機ゆっくり実況を始める前に、作戦会議をします。お前の話は長すぎるから却下。まあそんなこと言わずに、終わったよ。今回のミッションは、爆撃機にある爆弾の解除、および、破壊です。なんで、日本地図と、どっかで見た戦艦が出てくるんだろうね。まず、ゼロが爆撃機に乗り込み、爆弾のあるところまで着いたらシエルを転送し、爆弾を解除します。これで全部か、ボスはいるの？爆弾を解除した後に出てきます。彼を倒した後、ようやく、ミッション終了です。うへぇ。そうだな。ロックマン02屈指の難易度を誇るミッションですからね。そうなのか。ところで、右下のタイマーは何？前回、オペレーターが、あと10分でベースに到着するって言ってました。何？時間制限があるの？いえ、ありません。はぁ？なので、不要なタイマーは防衛しましょうね。じゃあ、なんで設置したんだよ。演出です。きり、無駄な演出だな。では、ミッションに入りましょう。爆撃機に降ろしてもらいたいところですが、そうはいかないようです。なあ、この輸送機、操縦者いなくね？最近流行りの、オートパイロットでしょう。ゆりかも目立って、無人運転ですし、あれは鉄道だ、バカタレ。着地したところでミッションスタート、起きたら死にます。あじ。起きたら死にます。あう、死。では、気を取り直して2回目、手落ちとしては地味だったな。うるせえ、まさか、足に弾が当たるとは思わんでしょ。思わぬ伏兵だったな。乗り物から出る弾にも注意せねば、早くて避けづらいんですよ。暗雲の中、乗り物を渡って進む。か、ロックマン X7 のリスペクトかな？ロックマン02の方が発売が先ですが、あ、そうなの。ぶっちゃけるとあっちでも落ちまくってます。あ、もう。人のトラウマをほじくり返すな。勝手に思い出して苦しんでただけだろ。
っていうか、トラウマだったのか。ゼロの過去の記憶の話はおしまい。今は、弾を避けつつ、先に進むことを考えましょう。そうだな。足場が上がりきったところを、でやあ。壁蹴りしている時に、ダイレクトに行ったな。ああ、弾が怖い、豆鉄砲が怖い。そうだ、シールドブーメランを使いましょう。お、いいねえ、跳ね返してやと思いましたが、いちいち装備を変えるのがめんどいから、いやあらない。おい、時は満ちた、と、いかん、この位置は早く登れー。これ、シールドブーメランを使わないから、やり直すためになったじゃないか。いやいや、シールドブーメラン使っても、壁蹴りしている時点でゼロに当たります。そうなの？はい、この図を見れば一目瞭然です。ああ、これじゃあ、乗り物の弾に当たるわ。先に進みたいのですが、パンテオンが若干、二つの弾幕に挟まれた。ママよ、超ジャンプで回避だ。神回避来たー。私は神、イエーイ。すごいけど、自分への褒め方がキモーだい。自重します。おや、次の乗り物がないですね。車で、待機しますかねと、言ってる間に来た、飛び乗れ。お、お前、何ペラペラになってんだ？爆撃機付近は、風が強く吹いてましてね、ダッシュジャンプの飛距離が短くなります。お前も風の影響を受けなくていいから。爆撃機に乗った後、中ボス戦に入ります。まず、攻撃をしつつ、ミサイルを避けましょう。やってられっか、職務放棄しやがった。ああ、中ボス戦まで行くのが辛い、下手くそ、黙らっしゃい。ミサイルは、三つ目のダッシュでくぐり抜け、爆弾は、中ボスがいたところに避難、以下、これらの繰り返しです。爆弾を落とすのは初見殺しだな。あと一発で遅れますね。そい、な、あっさりと倒したな。これはまだ、序の口ですよ。シールとか、ボスとか残ってるんだっけ。おうよ、この辺で、エネミーカウント稼ぎをしましょう。だいたい、2往復すれば大丈夫でしょう。一応聞いとくけど、満点取れるのは何匹以上なの？ 110 体です。はぁ、多すぎるだろ。2往復じゃ絶対足りないって。シールを護衛している時に、ワンサカ出てくるから大丈夫ですよ。それはよかった。ちなみに、でエネミーカウントの数は、ロックマンゼロシリーズで最多です。マジで？2番目に多いのは、前作の、敵地上部隊を警戒せよ、です。ああ、あれも多かったな。爆撃機の内部は、スイッチを攻撃して、電気のバリア、みたいなものを消して、進んでいきます。ゲートくぐる前に、ゲスの道があったけど、中ボスと、サイバーエルフがいるだけで、一歩遠回りになってしまいます。動画のおまけで行くんですね、わかります。察しがいいですね。例によって、キャベツ女にやってもらいます。レタス女じゃなかったのか。どっちでもええわ。今、電気のバリア、機体を、スタイリッシュに進んでいるように見えますが、あらかじめ、スイッチの位置やバリア、の、位置を覚えなければ、こうはいきません。そらそうだ。バリア、機体の次は、シールの護衛です。シールドブーメランが、すごく重宝しますので、絶対に装備させてください。第二の難関か。下手したら、ボス倒すより難しいですね。所定の位置につきました。インピオペレーター、転送頼みます。わかりました。って、誰がインピオ？転送ありがとうございました。新艦が解除されるまでの90秒間、シールに、敵の攻撃が当たらないようにね。一回食らうごとに、2000減点されるわよ。ロックマンゼロ2史上、最も長い90秒が、今、始まる。爆弾を解除する上では、90秒は早いけど、護衛する方からすれば長く感じるよな。本当ですよ、まったく。霊夢の言っていた通り、シールドブーメランが役に立っているな。意外と、護衛って楽なんじゃないか？と、言いたいところですが、船パンテオンは、セイバーで切らないと、いけません。あ、よく見られるな。でも、動き遅いし大丈夫だろ。いきなり飛びかかってくるので危険です。まれに、セイバーで切っている時に、弾が当たるってこともあります。強引な感じでねー。シール護衛2回目、今度こそ、成功できればいいですね。願望かよ。基本的には、シールの前で、シールドブーメランを回してればいいです。問題は、爪パンテオンか。場合によっては、自分から近づいて、切った方がいい時もあります。今んとこまだ出てこない。跳ね返した弾を当てれば、爪パンテオンを遠ざけることができますが、狙って当てるのは難しいですね。難しいどころか、無理だろ。まあ、ある程度やり過ごせるのはいいな。爪パンテオンが、2体、にじり寄ってますね。もうそろそろ、切りに行こうかしら。飛んでたで、くらえ。
3回目のシエルの護衛ですよーっと。さっきは60秒近くでリセットしましたので、それまでは倍速にしますよーん。今度は成功できそう。わっかりっましぇん。今のところは順調みたいだけど、あと60秒となりました。どのタイミングでスネパンテオンを切るか大体つかめました。でも自分から動くのは勇気がいるな。そうですね、切る前に高飛びされたらシャレにならんだな。あとシールドブーメランのチャージ攻撃で明後日の方向に飛ばさないかも心配です。半分まで解析できたわ。あと45秒。ほう、まだ半分。あと半分、と、言いなさい。まあ、この調子ならいけるだろ。続けばいいですね。飛んできましたが、この距離連続で高飛びしてきた。危ねえ。流れ弾を跳ね返してなかったら、接触していただろうな。ああ、やっぱこのミッション心臓に悪いわ。見てる方もきついわ、で。では、緊張を紛らわせるために、トリビアを一つ。なんだなんだ。実は、このイベント、シールドブーメランを使わなくても、クリアすることが可能です。ガセディアの沼行きですね。いえ、ガセではありません。どうしてだよ。ステージの中央に陣取って、弾出し敵を倒せば可能です。嘘くせえな。おまけとして見せたいところですが、ちょっと難航しています。ま、できたらでいいよ。お。もうそろそろ終わりそうですね。爆弾の新艦の解除完了。敵を全部倒して、安全を確保して。どういうことですか？画面外から飛び出て接触した、と、言ったところかしら。こんなことって、あるのかよ。ついに7回目に入りました。さすが爆撃機の災害の難所と言われるだけのことがありますね。いや、今までのやられっぷりからステージ最初の乗り物の弾に苦戦していたように見えるけど、言われてみればそうかも。7回目のシエル護衛も終わりそうだな。また画面外から奇襲されるなんてことがないように乗ってやるぜ。おう、それは助かります。さて、残党を片付けましょう。わー、また高飛びしてきた。運よくゼロの手前で着地してくれてよかったですね。あー、よかったな。あー、終わった。敵反応なし、安全を確認。この状態なら転送できるわ。まずシエルを先に転送します。あれ、ボスはまだなの？もう脱出？次にゼロを転送します。おっと、ここで都合よく謎の乱気流が。こら、都合よくとか言うのやめなさい。謎の乱気流のせいでゼロの転送ができないわ。爆撃機の倉庫に穴が開いているから、そこから脱出して。そして都合よく開いた穴。黙りなさい。その穴とやらはどういうの？いえ、すぐ近くです。新宿駅と都庁の間ぐらい近いです。だからわかりにくい例えはやめろや。倉庫内に箱がいっぱいありますが、壊しても壊さなくても別にいいです。じゃあなんで壊してるんだよ。破壊的欲求、意味わからん。箱壊すとアイテムが出てくるんだな。ああ、すっきりした。これがさっき言っていた穴よ。輸送機が待機しているから飛び降りて。使ったミッションもこれで終わり。あれ、この BGM ってボスの前のだよな。爆撃機最後の難関ボス戦です。彼はクワガスとアンカプスさん、前作で戦ったヘラクリウスさんの弟です。ああ、言われてみれば似てるな。仇討ちかな。まず突進してきます。ジャンプで避け反撃しましょう。その反撃を2回ミスってやんの。緊張していますからね。竜巻を起こしゼロを引き寄せてきます。だから5つバスターで反撃しましょう。次にレーザーをよ。リリベーンジ、貴様は上のところに行かせてやるよ。あの世に行くのはどっちなんだろうね。さっきレーザーを避け損ねた霊夢くん。さっきのはジャンプするタイミングが少し遅かっただけですよ。今回は大丈夫です。さあどうだか。もうそろそろレーザーを出してきます。それを飛び越え反撃。ゼロ距離発射やめろや。お前の方から突っ込んできたんだろうが。レーザーの後は耐久力が半分以下だとエクストラ技をしてきます。突進するクワガストさんをセーバーかチェーンロッドで攻撃し軌道をそらしましょう。楽勝じゃん。このまま行けば倒せますね。何十回もリセットした回が。はぁ、油断したな。この後めちゃくちゃハミハミされた。
あまりにも大技の数が多いので、4分割にしました。シエルの0点は喉を配慮し、休ませました。トランドム。砂の荒野以来だな。早く爆撃機を壊さないと、ベースに直撃してしまいます。そうだな。さっき死にまくったものの中には、エクストラ技の特チェーンロッドを床に刺した、というチンプレイヤー、残り体力が1の時に大技になった、という惜しいものもありました。今度はそうならないようにしような。言われなくてもそうします。汗ずっぽうで撃ったチャージバスターが、運よく、当たった。こやー、幸先いいな。突進の後は捕食サイクロン、飛び越して、二段切りするのもいいですが、言われるのが怖いのでチキンプレイします。次は、ビーム攻撃。パターンがランダムなのが厄介だな。避けやすいのが出て助かりました。出た、エクストラ技。チェーンロッドで対処します。そういやセイバーでもできるっつってたけど、どうやって軌道ずらすの？チャージセイバーを当てればOKです。なるほどなぁ。なんでやんないの？まだ覚えていないんです。じゃあ仕方ないわ。他に、飛び越して背後から切る、という、方法もありますが、かなり難しいのでおすすめしません。まあ、普通はやらない手だな。話している間に、また、エクストラ技をやってきました。武器変えるの面倒だからしないでください。そう言ってやるな。あと一発で倒せる。のですが、やっぱりむちゃむちゃされるのが怖い。サイクロンの後狙い。ダッシュ切りでまったくよ。ついに激ムズミッションをクリア。実は、初めての100点クリアなんですよ。おめでとって、まだ、100点って決まってないだろ。では、リザルトどうぞ。ステイタイムは大丈夫だろうけど、エネカンは、大丈夫だな。これ、100点取ったつったでしょ？ 99 点取って発表しないか心配でな。クワガシとアンカプスのエクストラ技をキャプチャーした。チェンガトツをゲットした。新しいフォームが覚醒した。リレースフォームが使えるようになった。ゼロと、シエルの活躍によって、爆撃機は、無事、破壊できたわ。え？私は？ゲームしてただけのくせに何言ってるの？ひでえ、あれ？エルピスは？メッセージを残した後、どこかに行ったわ。今、再生するわね。カラクリ、ビデオレター。違います。BGM ストップ。肝心のビデオレターの内容ですが、ただの身の上話でした。ネオ、アルカディアにいたってことも、前回、霊夢が教えてくれたしな。そんなことより、どこに行くか教えてもらいたいな。これは、ベースを出る前の映像ですね。目つきもセリフもヤバそうだな。人間を滅ぼすとか言ってますよ。その上、英雄になってやる、ときたもんだ。どこぞの RPG ゲームに、英雄になることに執着する主人公、カイルサンチヒス。オペレーターが言うには、エルピスの居場所が特定できたようですね。次回はそこを攻略していきます。あれ？今回は爆撃機だけで終わり？はい、まさか、ここまでかかるとは思わなんだ。お前がグダグダやってたせいだろうが、精進します。では、今回はここまでです。この後はおまけです。そちらもどうぞ。じゃあな、次回も会おうぜ。こんにちは、レタス女ことおまけ担当のゆっくりさなえです。今回のおまけは、爆撃機のもう一つのルートと、クワガストさんのエクストラ技の避け方の講座です。もう一つのルートに入るには、シールドブーメランを装備し、アイスチップをつける必要があります。はしごの真ん中あたりでチャージ攻撃すると、少しした後電池のバリアが、消え、もう一つのルートに進むことができます。今のはギリギリでしたね。左のゲートを進むと、中ボス戦となります。砂の荒野で出た方と一緒です。変わっているところは、部屋が狭くて、攻撃が避けにくくなった。といった感じですね。敵衆、撃ち取ったり。ってことで、ボスを倒した後左のゲートを進むと、Eクリスタルと、サイバーエルフがもらえます。成長させて、使用すると、サブタンクになります。はしごを降りると、弾撃つ乗り物が出てきます。右側から落ちて、ゲートをくぐると、正規のルートに戻ることができます。クワガストさんのエクストラ技を、チェインロッド以外で避けてみます。まず、背後に回り、切って軌道をずらします。では、もう一度、背後から切った後、電気の弾があるところから即座に離れれば大丈夫です。次に、セイバーを使わず、ジャンプだけで避ける方法もあります。スローでもう一度、さっきと同じように、1回目のジャンプはクワガストさんの背後に着地し、2回目のジャンプは電気の弾が薄くなったところに着地します。チェーンロッド以外での避け方は以上です。ハードモード、かつ、セイバー縛りの時に、役に立つでしょう。最後に、恒例のリセットした数の発表です。さあ、どれぐらいになっているのでしょうね。どうぞ。
驚異の100回超え、ここまでひどいとは思わなかったわ。なんか、おぞましい悲鳴も聞こえたような。今回はここまでです。ご視聴、ありがとうございました。こんにちは、霊夢です。よう、マリサだぜ。ロックマン02のお渡し機ゆっくり実況始める前に、あんだよ、ゼロがダメージ食らった後に出る。お、修正したんですよ。ああ、あの次ハゲオン、どうにかならないのかってコメントが少し来てたな。では、新しいシエルの霊点をご覧ください。どうでしょうか？音声を少し低くし、聞きやすいように調整しました。あ、うん、お前はよくやったよ。すごいすごい。あれ？そっけない反応ですね。イラストどうにかしてくれないかね。言いたいことがあるのなら言ってくだせー。マリサといろいろ揉めましたが、行方不明になったエルピスの捜索をします。正義の一撃作戦みたいに、複数に分かれているのかな？はい、4つの中から選べます。一番左が浮いている件について、四天王のうち、一人かけちゃいましたし、いかん、ミッションの解説頼みます。ノトスの森にある遺跡に、エルピスが侵入したみたいよ。ただ、目的はわからないわ。サンクス、ミッション発令。各員、転送準備にかかれ。転送準備完了。転送。うお、早速、エルピスを発見したぜ。早くベースに帰ろう、な。本人は戻ってくる気がないようですが、だろうなぁ。にしても、ゼロひどいこと言うよな。お前一人で何ができる、は、ねえよ。でも、それが真実なのよね。おい、お前までひどいこと言うな。すいません。そういえば、なんでここに来たんだろう？さっき、強大な力が使えるって言ってたけど。それ、ダークエルフのことですよ。ルシスの森で聞いて以来だな。封印を解けば、力が手に入るってことか？でしょうね。あ、言っちゃった。追いかけましょう。エルピスが言う、競争、に、勝ってやりましょう。どうせ、敵レースなんだろうけどな。リク、ま。まあ、途中で寝てくれますよ。ウサギとカメかよ。久しぶりの森のステージだな。あの時は蜂にやられまくったんだっけ。それに比べ、このステージは、蜂の数が少ないからベラボーに簡単です。正直、ルシスの森と入れ替えてほしい。ここもチェーンロッドを使うのかな？いえ、使わなくても進めます。崖を登ったところに引っ掛けるところがありますが、それを使わずとも、ダッシュジャンプで、楽々と落とし穴を飛び越せます。ターザンに失敗して落ちるところが見たいです。お断りだボケます。遺跡の中に入りました。一見、迷路のようになっていますが、実は、一本道です。これだけ広いとアイテムが落ちてそう。いいクリスタルやサイバーエルフがあります。が、時間の都合上、仕方します。まあ、いらないか。右上から降ってくるクモーセイバーで迎撃、縦パンクオンの攻撃をダッシュで避ける。ああ、恥ずかしい。さっきやられたところをちょっと進むと、中ボス戦に入ります。ルシスの森と同じやつ？はい、同じです。それに加え天井にトゲがあります。まあ、雑魚には変わりないな。さて、この中ボスは水を出してきます。画面が水で埋め尽くされた時、私のナイスバディが拝めますよ。見たくないです。あ、倒しちゃった。サービスシーンを期待していた方、申し訳ないです。次の水中年までシーンアゲン。見たくないです。全国の小中学生男子の喜ぶ顔が。黙れ。いけずー。中ボス月波後も迷路っぽくなっていますが、ここも一本道です。危険な登り方するなぁ。あそこの縦パンテオンは倒さなくても、進めますからね。やべやべー。ほーれ、調子に乗るからこうなんだよ。おぉ、怖い怖い。今度は、敵を切りつつ落ちていきます。ブークスクス外してやん。あーすいません、一体何が起きたんですか？と。とりあえず、巻き戻してみようぜ。むちゃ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 。いやー、まさか右上から弾が来るなんて、思いもしませんでした。壁に当たって消えると思っただろ。本当にそう思ってました。ゴルゴ13並みの腕前ですね。わー、モデルの件。ここまで行けばボス部屋は目と鼻の先、押して参る。変なところに回復アイテムがあるな。あれは、チェーンロッドで引っ張って取ります。なるほど。ゲート前のクモーバスターで慎重に撃破。確か、5匹いましたので。これで大丈夫ですね。おい、なんで戻った？エネミーカウントが心配にな、セーハート。やべ、外した。3、4、5。あ、
まだだよ。害虫駆除完了、ボス戦に入ります。クモは、他の虫を退治するから、むしろ益虫なんですが、やかましい。あ、エルピスだ。やっぱり、エルピスが先についてるな。本当にデキレースじゃないか。エルピスと、タイムアタックできたら面白いのに、誰がやるんだよ。なんだこいつは。ノトスの森を防衛するドジッコ、こと、バーブル、ヘケロットさんです。エルピスが通り過ぎてから現れるとか、単なる間抜けじゃねえか。まあ、こんなふざけたやつに、負けたりはしませんよ。はっはっは、弱そうだしな。戦闘が始まると、高確率で下を伸ばしてきます。壁蹴りでいいな。上に登って。ダッシャー、あと少しで倒せる。ジェットセイバースキルアップ。こいつ、うまいとこだから邪魔すんな。ジャラジャラジャラ。はぁ、ヘケロットさん相手に、ここまで手こずるとは思いませんでした。よく、ふざけたやつなんて言えるなぁ。すいませんでした。ヘケロットさんのですが、このゲームの無属性のボスって、なんか、安定しないんですよねー。どうせ、属性がないからとかじゃないの？そんなのではなくてですね、変なところで事故死しやすいって感じです。わかったようなわからないような。再戦です。今度は倒せると信じてます。下伸ばし攻撃は壁蹴りで避けます。攻撃した後は隙だらけなので、キック発してあげましょう。あ、上に飛んだ。手を伸ばす前に攻撃して落としましょう。ここまでは順調だけど、あれが来そう。ちょっと待って、また、てめえかよ。ですが、順調なんで敵んじゃ。雨にも負けず、風にも負けず、ほうれん草女の妨害にも負けずに、倒すことができました。恨みごとに宮沢賢治引き出すのやめろ。では、リザルトに入ります。規定エネミーカウント、規定タイムともに緩いですから、問題ないでしょう。緩いんだったら、ボス部屋前で、エネ感稼ぎをする必要はなかっただろうに。ぐは。バブル、ヘケロットのエクストラ技をキャプチャーした。エナジーチェーンをゲットした。ブー、ブー、ブー。いつまでブー垂れてるのやら。んな答えからエルピスんとこ行け。はい、着きました。誰かがベビーエルフにいじめられている。誰かって、X ですよ。あ、忘れてた。すでにエルピスは、封印を解く鍵を手に入れたようですね。封印を解いて、力を得て、どうする気なんだろうな。シエルさんのためなんだ。と、言ってますね。つまり、黒幕はシエルなわけねえだろ。冗談ですよ。力を得る目的に話戻しますが、前回、人間を滅ぼし、英雄になるって、言ってたじゃないですか。ああ、そうだそうだ。そういや、X は大丈夫か？ゼロと会話できるぐらいだから大丈夫でしょ。ああ、よかった。今の今まで忘れてたくせに。にしても、エルピスの競争に負けるわ。封印を解く鍵を持ってかれるわで、散々だったな。まだ、ミッションが3つ残ってますから、その中のどれかで捕まえられるでしょう。そうだな。ゆくオペテンソー頼みます。了解、ミッションお疲れ様でした。ただし、霊夢は除く。ミッション終了です。転送完了まで、2、1。転送。転送終了しました。早速、ミッションを一つ終わらせました。爆撃機の後だとぬるいぬるい。リセット数、100回超えたんだっけ？おうよ。さて、次のミッションは何なんだろう。次のミッションは、みんなの嫁、こと、レビアタンさんが出てきます。みんなの嫁なんて言うけどさ、どうせ、3ヶ月後には別の嫁が。こらこら、萌えアニメじゃないんですよ。では、ゆくオペ、解説お願いします。ゼロが破壊した、南極のコンピュータ施設に、エルピスが行ったみたいよ。ネオ、アルカディアに侵入するための、パスコードを引き出そうとしているのかしら。シエルのセリフをなぞっただけ、3点。ミッション終了、各員、転送準備にかかれ。転送準備完了。転送。おや、遅かったですね。え、なんでお前がここに？さっき、転送カッコ物理してもらいましたから、随分と荒っぽい転送ですこと。今回は、屋上から内部に侵入します。前とは違うルートか。いきなりですみませんが、ここで、エネミーカウント稼ぎをします。チャージセイバーで、キャリアアームとスパイキングを倒します。なんで、炎症弾じゃないの？さっきチャージセイバーを覚えたからです。新しいおもちゃを買ってもらった子供かよ。チャージセイバーじゃねえや、これ、セイバーを、タイヤに当てればなんとか、ジャンプ切りだけでは倒せません。よって、エネ感稼ぎでやられるとか、恥ずかしいな。まったくですね、炎症弾でやらよかったものを、もうそろそろ進みましょうか。
はい、エネカンカテリ収容までカット。床にあるちっこいのは何？あれは爆弾です。踏むと爆発します。爆弾と爆弾の間が際どい。気をつけないといけません。今度こそ、慎重に飛び越えましょう。一個ずつじゃなくて、まとめて飛び越せばいい話なのでは？確かにその方が楽で手っ取り早いです。犬はゼロ。前作でもいたよな。色違うけど。前作より噛みつく時間が長くなりました。見つけたら即倒しましょう。犬、即スタン。犬よりも、タイヤ運んでくるやつに気をつけた方がいいんじゃないの？そうかもしれませんね。少し進んで降りると、滑り床となっています。ベラベラベラ。あーそうだー。敵がいるんだった。着地地点が悪いな。滑り床では、バスター連射。敵が近づいてきたらセイバーでヒップ。は、これでなんとかなります。なんか、めちゃくちゃな戦法だな。キュー、アップメイ。滑り床の次は、雪玉が転がってきます。ロックマン X に似たような敵いたな。あっちも雪玉を投げてきますね。リスペクトしているのかな？知らんわ。さて、問題の雪玉ですが、画面外からいきなり出てきますので、慎重に、慎重に、慎重に進んでください。大事なことなので2度、いや、3度言いました。だな。進むときは、段差の真下を利用してください。そこが死角となって、当たらなくなります。おい、霊夢、爆弾爆弾。壊した方が安全に見えますが、爆風が怖いんですよ。じゃあ、仕方ないか。今まで、雪玉に脅かされてきましたが、今度は雪玉を利用する番です。どうすんの？敵が作った雪玉で爆弾を処理させます。見失わないようにしましょう。おお、爆発する音が聞こえる聞こえる。あれ？音が止んだ？そんなはずは、うそーん。なんで残ってんの？畜生。サイバーエルフ、ボンブルーをゲットし、最後まで言わせてー。雪玉地雷処理班、出動。ケツをついていくだけの簡単なお仕事です。まあ、ケツをついていく、とか、おげぴんですわよ、マリサさん。雪玉の後をついていくって意味だ、わかる。ああ、失敬失敬。わどこだろう。降りるときは、早すぎないようにしましょう。爆発音が3回、あるいは4回した後に降りるのがベストでしょう。デートだ、ボスかな？いえ、まだです。なんだ、と、言っても、爆弾を処理して進むと、すぐです。爆風に当たると、すべてをギャンになるからな。そうならないために、バスターでちまちま処理しています。お、今度こそ、ボスレアのゲートだな。その先には、愛しいあの子が待ってます。ステージ入る前に言ってたけどな、と。いうわけで、レビアタンさんです。前作ぶりですね。正義の一撃作戦の時に、あったけど、前作同様、水中の中で戦います。ただ、今回はトゲがありません。じゃあ、楽勝だな。そうでもありません。前作よりも強くなっているんですよ。そうなの？攻撃が変わったんですよ。頭上からぶっ刺してきたな。次に、槍ミサイル。背後にいれば大丈夫です。さっき、槍振り回してきたな。氷の輪は来る前に背後にダッシュ。そして反撃。あれ？霊天タイムは終わり？じゃあ、レビアタンは倒せたのかな？はい、苦戦するかと思ったんですけどね。前作より強化されたはずなのに、早く済んでよかったじゃないか。前回の爆撃機なんか、タラタラやってたから、すごく時間かかったし。爆撃機ならしょうがない。しょうがなくない。では、再戦といきます。そういえば、ろくに攻撃の解説してませんでしたね。している途中で、お技になってたしな。レビアタンさんの攻撃パターンは、物理、槍ミサイル、氷の輪、物理、氷落とし、の、ローテーションです。で、どこが強化されたんだよ。ほぼ、前作と一緒やないけ。彼女の真の強さはここからです。ほほう、どれどれ？なんだこの技。流れに逆らいつつ槍ミサイルをジャンプで避け、その後、飛んでくる氷の破片を、小ジャンプで避けます。ああ、無事回避できた。よく避けれたよな。エクストラ技の後、また、物理から始まります。2回目やる前にとっとと倒しましょうねー。最後の最後で防御されてやんの。じゃあかしー、とどめのでやー。ああ、レビアタンさんの悲鳴を聞くと、ゾクゾクします。気持ち悪い。否定はしません。しろよ。さて、先に潜入したエルピスですが、もう、この基地からいなくなったみたいですね。あ。すっかり忘れてた。このステージでは全然出てこなかったな。さて、リザルトやいかに、慎重に進みすぎたせいで遅くなりました。あと1秒遅かったら、終わってたな。だいたい、雪玉と爆弾のせい。レビアタンのエクストラ技をキャッチャーした。ラクレツ弾をゲットした。ミッション終了です。転送完了まで、2、1。
転送。転送終了しました。普段は、ミッションを2つ終わらせたら、動画が終わるのですが、今回は、あと1つミッションをクリアします。それはいいけど、無理すんなよ。やってやりますよ。今回の、最後のミッションの相手は、ハルピュアだけど、一体、どんなミッションなんだろう？そこんところは、いつも通り、ユクオペに解説してもらいましょう。シエルのセリフをなぞることしかできない、隠蔽オペレーターですよーっと。今まで言われたこと、根に持ってるな。今回のミッションは、ゼロたちが破壊した爆撃機の跡地にいる、エルピスの捜索よ。ベースの仲間も向かっているみたいよ。ありがとうございます。ミッション発令、各員、転送準備にかかれ。転送準備完了。転送。ゲームの転送と私たちの転送が時々ずれますよね。気のせい気のせい。ここで仲間と合流するはずだけれども、誰もいないわね。遅刻するなんて、社会人失格だな。どうであれ、探しに行った方がいいわね。初っ端から、キャリアーネと、スパイキングの黄金コンビが出てきます。お。エネカン稼ぎか？察しがいいですね。列車やコンピュータ施設の屋根でも、こいつら買ってただろ。一遍に倒すと効率いいですからね。チャージバスター撃つだけでウハウハですわ。もうそろそろ、いいんじゃないか？では、これで最後にして。と、坂下にあるトゲを越えてから線が立つのぶち。相打ちになったら意味ないでしょうがよ。バスターで倒せばよかったのに。トゲ飛び越すところまで、4倍速じゃ。今度はミスしないようにしましょう。懲りずに点が得でいくのか。前哨弾もあるでよ。はいはいすごいすごい。クリスタルの洞窟の入り口に着きますね。中に入ったら、そのまま落ちます。落下中にファンデを持たれ。は？ブフー。こいつ外してやんの。バッカでー。バカという方がバカなんです。ふ。超えてろよ。ここからは、透明何かを進む。おい、平然と進んでいるけど大丈夫？この仕組みについては、後ほど解説します。おう、また、下に落ちていくのですが、その途中に、中ボスがいる部屋があります。へぇ、どんなやつなんだろ。お前かい。今出てきても、私たちの敵ではありませんね。とどめさして。と、はいおしまい、お疲れさんでした。もちろん、何かあるんだろうな。いいクリスタル3つと、サイバーエルフがあります。ですが、いらん、うん、そう来ると思ってたよ。それはそうと、寄り道してて、タイム大丈夫なのか？たかだか、に、30秒ですから、問題ないです。そんなもんなら大丈夫か。この先も、例のトゲ地帯です。トゲ地帯の仕組み教えてくれよ。そうでしたね。アシドノームは、トゲ地帯の王徳で判断できます。ふむふむ。ここでは、くぼんでいるところの上に足場があります。船パンテオンが乗っかっていたな。まあ、目印になるでしょう。くるくる回ってる的みたいなやつ。なーに？あれに攻撃すると、足場が見えるようになります。ただ、雑魚が3体出てきますので、相手にしない方が、手っ取り早く進めます。お、なんか出口っぽい。ここを登っていくと、爆撃機の墜落地点に、映像に、適切な表現があったことを、お詫び申し上げます。ニュース番組みたいな謝罪はやめろ。登っている途中で接触するとは、思いませんでしたもん。やっと着いたか。味方が、誰かに操られているわ。攻撃できるけど、殺すと厳選されるわよ。だ、そうです。他人事みたいに言うな。ゼロに豆鉄砲撃つだけですから、被害はないでしょう。お渡し機、カッコ自称、の、ルールでやってる上では、十分、被害になると思いますけど。まあ、邪魔にはなりますよね。そんな時は、こちらもバスターで攻撃し、ひるませるといいでしょう。え、死ぬんじゃないの？豆鉄砲ならオケです。が、チャージショットはアウトです。そうか、気をつけないとな。お前、バスターばっか使っているし、雑魚敵と同時に仲間を撃ち殺した、なんてことがなければいいのですが、そういうこと言うと現実になるからやめろ。進むのが怖い。いや、ここは逃げ出して。ワンナップです。殺してしまった兵士のところまでカット。さっき、後ろにその兵士の幽霊が、わぁ、悪霊大戦、撃ってきたところをジャンプとバスターで突破。ふぃ、洗脳された仲間と雑魚のコンビは、凶悪ですね。これはどうする？ダッシュジャンプで飛び越します。簡単だったな。問題はここからです。足場が狭いから、ダッシュジャンプがしづ。さっきのはダッシュジャンプじゃなかったよな。
では、2回目のダッシュジャンプに挑戦。そうい、うまくいったな。最後の難関です。半端な高さで飛ぶと接触します。ゼロの方が下だしな。そういや。今度は、操られた仲間と同じ高さから、飛んでみましょう。最初の時は、少し下だったか。そのせいで、何せイフアーに当たってしまいました。あれはアンテナだろうが、いつの間にか飛び越したな。やっぱり、高さが足りなかったんですね。みたいだな。ようやく、エルピスとのご対面です。帰ってこい、お前一人で何ができる。ゼロの真似すんな。バレたか、それはそうと、何してんだろこいつ。敵味方認識装置を見つけたようです。ネオ、アルカディアに侵入するためにか、また、逃げられちまったな。あれ？この BGM は、ハルピューヤさんお久しぶり、砂の荒野では助けてくれて、本当にありがとうございました。そんなこと言ってられる雰囲気じゃないぞ。お礼に、チャージセイバーと、チャージバスターを差し上げます。それだと、お礼じゃなくてお礼参りだな。前作でぶちのめされた恨みを、今、晴らしてくれるわ。そんなに苦戦したわけではないのにな。ハルピューヤさんの攻撃ですが、彼も、前作とは変わっています。相変わらずのピンパギリだけど、それなら、最後に回って、セイバーで切りますか。はい、2戦目開始。さっき飛ばした分含めて4戦目。今度こそ武器のネフ。それはいいけど、攻撃の解説をしなんだ今の。もしかして、これが、新技の、ミラージュダッシュです。今度は、エクストラ技か？そうです。水色のところを、右往左往していれば当たりません。端に行きすぎないようにすればいいのか。あとは、ゼロに雷を落とす攻撃もしますが、動いていれば大丈夫でしょう。これで全部？はい、残りの攻撃は前作と一緒です。また、4次元ポケット落とす攻撃かよー。にしては、細長すぎやしねえか？確かに、チャージセイバーとチャージバスターで、倒せそうですね。これでおしまいだ。しまった、無敵時間中に撃っても食らわないんだった。やかましいわ。恒例の、倍速タイムです。ハルピューヤさんのところまで突っ切りますぞ。そういえばさ、爆撃機あったじゃん。ありましたね。で、中に入ることできないの？サイバーエルフとかあったみたいだし。ミッションクリア後に侵入することができます。オペレーターに転送してもらい、洗脳された仲間地帯を抜けたところにある、はしごが入り口です。ご丁寧にどうも。ハルピューヤさん、今度こそ覚悟せいや。新技の、ミラージュダッシュ？だっけ。あれって、どう避けてるの？そういえば言ってませんでしたね。ハルピューヤさんを飛び越すか、後ろに引くかで OK です。さっきみたいな感じか。また、4次元ポケットを落としてきますね。右往左往してやーいって言いましたが、避けるタイミングが早すぎると、4次元ポケットの両端に当たります。ご注意を、まあだ、4次元ポケットって言い張るか。あともう少しで倒せまあ、またやってきやがったよ。攻撃を当てると、中断させることができるっぽいですが、自称私式では、やりたくない手です。慎重にやった方がいいよな。さて、とどめは、後ろからの座薬バスターじゃ。どこが座薬なんだか。それはさておき、やっと倒せました。四天王最弱の座は揺るぎませんね。こら、お前と戦っている時だけ、何もかも忘れられるって言ってたけど、なんかあったのかな。とどめが座薬だったことを忘れたいのですね。それはもういいわ。では、帰りましょう。さて、リザルトはどうかな？エネミーカウントが不足しがちですが、結果やいかに、ギリギリで満点だな。あ、危ねえ、2体少なかったらやり直しですわ。ハルピューヤのエクストラ技をキャプチャーした、光源陣をゲットした。ミッション終了です。転送完了まで、2、1、転送。転送終了しました。あー疲れた、3連続はきついですわ。まあ、お疲れさんだぜ。今回はここまでです。この後はおまけです。あれ？紹介するようなとこあった？今回のは今までのおまけより、経路が違います。と、こんにちは、ほうれん草女です。今回のおまけはフォームチェンジとノーマル以外のフォームの解説をします。まず、フォームチェンジですが、スタート画面でフォームチェンジをすると、03の攻撃力や防御力が上がったり、別の攻撃ができたりします。ノーマル以外のフォームの入手方法ですが、ミッション中に条件を達成し、ステージをクリアすると覚醒します。フォームチェンジについては以上です。これから他のフォームの紹介していきます。エナジーフォームは、雑魚敵を倒すと回復アイテムが出やすくなります。回復アイテムを25個以上取り、クリアすると確定します。回復アイテムじゃなくて、いいクリスタルばっかり出ているような気が。
X フォームは、バスターの攻撃力がアップします。その代わりに、セイバーの三段切りができなくなります。もし、セイバーでも攻撃したい、って、時には、チャージセイバーを主体にするといいでしょう。ディフェンスフォームは、受けるダメージが半分になる上、後ずさりしなくなりました。ただ、セイバーの攻撃力が、マイナス4、と、下がります。そのため、セイバー一振りで倒せる敵が、2回切らないと倒せないことになります。ですが、朗報があります。チャージセイバーの威力は減少しないので、ぶんぶん使っていきましょう。リレースフォームは、セイバーとシールドブーメランの2つの武器で、敵の弾が消せるようになります。なお、このフォームでは攻撃力の変化はありません。爆撃機のシエルさんの護衛で役に立つ、と思われがちですが、弾を跳ね返さなくなるため、逆に難易度が上がってしまいます。アクティブフォームは歩行時のスピード、および、はしごを登るスピードが上がります。また、セイバーでは、回転切りと、ジャンプ回転切りができるようになります。回転切り中に、セイバーのボタンを連打すると、回転切りをし続けます。さっきのイレースフォーム同様、攻撃力の変化はありません。パワーフォームは、全武器の攻撃力が上がります。ただ、セイバー以外の武器は微妙。あまり変わらないと思います。最も恩恵を受けているはずのセイバーも、三段切りができないため微妙です。チャージセイバーか、死体でセイバーを中心にするといいでしょう。ライズフォームは、三段切りの三段目が、切り上げるようになります。その切り上げですが、通常の三段目よりも、威力が高いです。切り上げ後の隙も大きいのですが、まあ、気にするほどではないでしょう。このフォームも、攻撃力の変化はありません。プロトフォームは、全武器の攻撃力が上がります。セイバー、チェーンロッチョ、シールドブーメランは微動、バスターは、2倍といった感じです。ただ、デメリットもあります。また、ハードモードでは、このフォームから変更することができません。デメリットあってこその、ハードモードなのですけれどもね。ノーマルフォーム以外のフォームの解説を終了します。あと一つは、ですって、それは次回にでも。恒例の、リセットした数の発表です。どうぞ。はい、通常運転のようね。前回がひどすぎたのでしょうけれども、今回はここまでです。ご視聴、ありがとうございました。こんにちは、霊夢です。よー、マリサだぜ。お渡しロックマン02のゆっくり実況、始めます。そんな遠くにいないでこっち来い。おーえー。エルピスを捜索する、最後のミッションに取り掛かります。あれだけ行って回ったのに、全然捕まえられなかったな。今回こそ、捕まえればいいですね。では、解説よろしく。以前破壊した、動力炉の近くの工場に、エルピスが行ったみたい。ネオ、アルカディアに行くために、輸送機を手に入れるつもりかしら。やっと解説がまともになりました。うるさい。ミッション発令、各員、転送準備にかかれ。転送準備完了。転送。あれ、ここ原型路じゃね。輸送機工場とは、通路で繋がっているようですね。そこを渡っていくわけだ。まず、慎重に降りていきます。敵の位置を覚えているとなおよしです。明らかに知っている動きだったな。下に降りたら、次は、バケツ地帯です。わ。バケツ？どこがだよ。ダッシュや、ダッシュジャンプで避けれます。また、アイスチップで凍らせても OK です。バケツなだけに、お、おう、ここが難関です。ダッシュした後小ジャンプして、バケツに当たらないように小刻みダッシュ。よし、切り抜けた。おお、やるなぁ。バケツ地帯の後は、また、降りていきます。敵は相手にしてもしなくても、ご自由に、次は、一体どんなトラップなんだ？バケツと溶岩のコンビですね。正直、ここは雑魚敵の方が厄介です。弾に当たりそうだったな。盾持ったやつも邪魔ったら怪しない。地味に、鉄球が届きそうだしな。ここまで進んでいけば大丈夫でしょう。敵倒した後はバケツに当たらないように、渡るだけです。すんなりと進んだな。少し進むと、天井を往往する敵がいます。右端にいる時にダッシュで進むと、ぶつかることなく、進んでいけます。ご褒美にワンナップとかいくアイテムゲッチュ。何がご褒美だよ。嘘だ、パイプの影から華麗に登場。
カレー。今度は、落ちる足場地帯を進んでいきます。動力のクリアした時のおまけで見たな。またもや、バケツが出てきます。落ちる足場では、焦ってぶつかるなんてのも、しょっちゅうあります。ここも、すんなりいけたな。今度は、登っていくのですが、はしごを登りきる前に、一時待機しておきましょう。待ち構えて火を吹いてくるとか、いやらしいな。このはしごを登っていくと、目的地である輸送機工場に着きます。また待ち癖かよ。過ぎたところを、と、ここが工場か。背景が綺麗だな。この頃流行りの工場萌えですね。違うわ。川崎の工場の夜景は綺麗ですよ。神奈川に来た時は足を運んでみ。お前は観光業者か何かか？今度は、ボスの部屋まで行けるようにします。でかい砲台に乗ったパンテオンもいるのか。ゼロを見つけ次第、撃ってきますので、チャージ攻撃やセイバーのエクストラ技で、倒しましょう。何気にさっき危なかった。壁にへばりついてる敵に注意し、登っていき、右に進むと、ボスがいる部屋に着きます。え、もう、早くないか？輸送機工場って意外とキャッチーだな。このステージは短いですからね。あれ？ボス部屋に入らないってことは、エネ感稼ぎだな。そうです。このステージは敵があまり出ないので、稼ぎ場所がここぐらいしかありません。そう言われればそうだったな。さて、もうそろそろボスと戦いますかね。ボスは確か、力バカのあいつだな。はい、ハーブミルさんです。エルピスが暴走したり、ハルピュイアさんが陰鬱していたりで、すさんでいる中、彼は平常運転です。ある意味、癒し系、なのかな。ゼロとやることしか考えてない人のどこが、癒し系なのやら。お、戦闘が始まるな。準備は？ OK です。ハーブミルさんの攻撃は基本的に、前作とは変わりません。はい、対戦。前作では、バスターで攻撃してきたんだっけ。掴んで吹っ飛ばす攻撃もしてました。へ、神話だった。カーラーノー、ぶっ飛ばし。リベンジじゃあ、今度は勝てよ。また、新技ですね。遠く離れて、火花をすり抜けます。さっきのは、狭くて避けられなかったよな。どの攻撃も、画面端に追い詰められたら、避けるのは諦めましょう。なんだ、エクストラ技か？エクストラ技は、二つの火柱の間に入り避けます。すっごく難しそうだな。ふう、終わった。反撃じゃあ、くらえ。あ、これは避けられそうにな。わ、びっくりした。何の用ですか？出番はまだですが。バカ者ー。ん？エクストラ技で、変な避け方するからこうなるのよ。え？違うの？本当は、こうやって避けます。三つ目の火柱が出る前に、最初の火柱が出たところに、ジャンプすればいいのよ。こんな簡単なやり方があるんだな。これが、普通なのよ。ですが、ダメージを食らった原因は、あの新技なんですが。言い訳はいいわ。早くやり直してきなさい。す。さっきの0点タイムの原因、バケツとハーブミル、半々だったな。バケツは、ダッシュして小ジャンプのところが、難しいですね。ハーブミルの弾は、お前の反射神経次第だな。シールドブーメランで消せますよ。なんで使わないんだよ。個人的には、すっごく使いづらいです。めんどくさいからじゃないのね。無理して使わなくても勝てますしね。倒す前に聞いとこ。こいつが原作と変わったところって、例の新技とエクストラ技だけ？あと、攻撃を食らってもひるまなくなってます。そのため、前作みたいに、掴んできたところを反撃して一方的に跳ねる、なんてことができなくなっています。今回は、ちゃんとした避け方になってるな。不満ね、んなこと言ってるとまた怒られるぜ。上等ですわ。いや、またやってくるの？体力が半分以下になってから一回、四分の一になってから、もう一回してきます。そんなしきたりがあるのか。パワーウェーブを避けて、バッター。ざっと、こんなもんです。ハーブミルは楽しそうで何よりだな。そういえば、エルピスはどうした？飛行機で、ブーンしたんじゃないの。ここでは、姿すら見れなかったか。では、リザルトに入ります。このステージは、エネミーカウントが心配ですが、はてさて、余裕じゃないか。ああよかった。今までも満点取れるか怪しい、とか言ってたけど、嫌味にしか聞こえないわ。ハーブミルのエクストラ技をキャッチャーした。ブラストショットをゲットした。ミッション終了です。転送完了まで、2、1、転送終了しました。ああ、やっと4つのミッションが終わったわい。エルピスに振り回されましたよ。結局、エルピスは捕まえずじまいだったな。これから、どうすりゃいいんだよ。この笑い声は、エルピス。
一体、何の用だ？止めることができなかったから、バカにしに来たんでしょうね。どこから回線繋げてんだろうな？ネオ、アルカディアのどこかでしょ。そうなんだろうけど。こっちみんな、エルピスの狂気がうまく表現されてますね。そりゃあ、狂ってるけどさ。今、ネオ、アルカディアの最深部にいる。って、言ってますね。自分から居場所を言うのかよ。で、X を破壊するだって？ふざけるな、早く、ネオ、アルカディアに。わぁ、流行る気持ちはわかりますが、冷静に、冷静に。お。終わったようですね。今度はなんだ？お、収まった。シエルが倒れ込んだけど、一体、もしかしたら、ダークエルフの封印を、解いてしまったのかもしれません。は、X はどうなったんだ？無事だったらいいんだけど。もしや、あ、無事だったな。歪みねえ戦い、お見事でした。思い出させるな。あ、もう、また、戻しちゃったよ。先ほど、エルピスが封印を解いたと、言いましたが、実は、まだ全部の封印は解いていません。もう一つの封印は、サイバーエルフじゃない方の X。つまり、X 本体が守っています。もし、エルピスによって破壊されたとなると、力が解放され、恐ろしいことになるでしょう。そうならないよう、私たちが止めねばなりませんね。ふう、やっと落ち着いたよ。お疲れ様です。背中さすっただけだけどな。では、ネオ、アルカディアに突入します。おう、今度こそエルピスを止めてやれ。内部には行けないので、正面ゲートから潜入することになります。そうか。では、転送よろしく。転送準備完了。転送。ステージに入る前に、セーブすることができます。念のため、しておくことを勧めるわ。このステージですが、暇な時に何回もやったから、一発でクリアしちゃうかもしれません。動画的にはつまんなさそう。まあ、このステージは私にとって、庭みたいなものです。どうしてそこまでやり込んだの？一番の理由は、BGM が好きだからです。ネオ、アルカディアの居住区？だって、あそこのと一緒だよな。ステージが短くて簡単なのもあります。確かに、それほど難しくなさそうだな。中盤のステージなんですけどね。バキュン、あれれー、おかしいぞ。お前にとってこのステージは、庭みたいなものだろ。俺はコウモリにぶつかった。あえてね、ワールドカップ開催している時に茶化すのはやめろ。あそこにコウモリがいることを、素で忘れていました。一発でクリアしちゃうかもしれません、かっこ笑い。やめてー。また、あそこ着いたら霊力すらあいた。では、転生弾で仕返ししましょうか。まあ、手段は何でもいいよ。コウモリ、出てこいやー。でやー、ふっ。決まった。さっき、接触してなければな。氷放ってきたり、火を吹いてきたりするのが、出てきますが、気にするほどではありません。氷のやつ、見るの初めてだな。氷が跳ね返ってくるのが厄介ですね。ここを登り、右のゲートを進むとボス戦です。もう、短いな。ボスと戦う前に、エネミーカウント稼ぎします。一体切り損ねてやんの。見なかったことにして、あーもう、ラクレス残誤爆しちゃうとか何さ。何？このグダグダプレイ。このステージ、プレイタイムが短いので、この辺で稼ぎを終わらせないとヤバいです。そういえば、ここと同じ BGM だった。ネオ、アルカディアの居住区も短かったっけ？いい曲なのにゆっくり聞けないんですよね。今回のボスは、どんなやつだ？あ、こいつ原作で出た人間スライムだ。レインボーデビルマーク2さんです。彼も、原作と一部、攻撃が変わっています。だろうな。竜の頭になって飛び跳ねる攻撃が、地面についたら、弾け飛ぶようになりました。そのおかげで、避けるのが楽になりました。原作は、攻撃当てるまで跳ね続けたよな。体を撒き散らす攻撃は、爆風が吹いただけで、あまり変わりません。どうか。されたのか？そうそう、言い忘れてました。竜の頭ダイブは、画面上で壁蹴りしてれば、大丈夫ですが、稀に、当たることがあります。マジかよ。気をつけてください。変なポーズ取った、中山筋肉か？エクストラ技です。無敵状態で進み、瓦礫を落としてきます。これやられると、タイムがロスしちゃいます。おいおい、時間大丈夫かよ。2回以上やられたら諦めましょう。二度とやらないように祈るしかないな。そんなに強くないのに、耐久力がベラボーに高いのが、コミクらしいボスですよ。本当、もう、体力ゲージ1本分もないし、すぐにでも倒せるんじゃないか？チャージセイバー、バスター、1回ずつ、いけー。外したー。なら、チャージセイバーでボール。お、終わったようだな。まずは、満足、できるかー。リザルトが気になるんだよ。ああ、タイムが厳しいんだったな。焦るのはわかるけどとりあえず落ち着け。
前作の二の舞になりたくは、ない。そんなー、時代もー、あったねと。余裕しゃくしゃくなあなたが羨ましいですわ。よかったー。5秒遅かったら死んでた。2分9秒でクリアしたら面白かったのに。レインボーデビルマッツのエクストラ技をキャプチャーした。ウィルターシールドをゲットした。ゼロが、帰還します。転送完了まで、2、1、転送。転送終了しました。本編はここまでです。ご視聴ありがとう。もうおしまい。時間的に早すぎるんだけど、次のステージである、炎の神殿に行きたかったのですが、神殿以外のステージ攻略と、神殿の攻略で分けたいです。3つあるんだから。次回は長くなるな。この後は、ブロッコリー女によるおまけです。そちらもご覧になってください。こんにちは、おまけ担当のブロッコリー女です。野菜なら何でもいいのでしょうか？今回のおまけは、隠しフォームである、アルティメットフォームの解説をしたいと思います。その、使用条件ですが、すべてのサイバーエルフを回収し、全員使用した後にミッションをクリアすると、覚醒し、使用できるようになります。サイバーエルフを全員集めるのは大変ですが、使用するのも大変です。かかった時間は、20分以上、32倍速でお送りさせてもらいます。03の周りを飛ぶサイバーエルフは、1画面に、最大、3体までしか出せません。ベースで3体使用、クリアしたステージで3体使用、これらを繰り返すことによって、時間的に効率よく使用できます。もうそろそろ全部使用し終えそうですね。では、行ってまいります。アルティメットフォームの効果は、全武器の攻撃力、プラス1、チャージ攻撃はすべてコマンド式になります。なお、エルフ使用の原点は永遠について回ります。注意してください。今度は、コマンドについて説明します。チャージセイバーは、右斜め下、下、で、出します。セミチャージバスターは、下、右斜め下、右、で、出します。チャージバスターは、下、右斜め下、右、を、2回続けて出します。チャージチェーンロッドは、右、右斜め下、下、右斜め下、右、で、出します。チャージシールドブーメランは、下、右斜め下、右、で、出します。コマンドで出せるチャージ攻撃はこれで全部です。格闘ゲームが苦手な私にとっては、難しいことこの上ないです。最後に、恒例のリセットした数の発表よ。どうぞ。運勢路の時のように、リセット数0でクリアはできなかったようね。惜しい。今回はここまでです。ご視聴ありがとうございました。こんにちは。霊夢です。よう。マリサだぜ。ロックマン02の私式ゆっくり実況動画、始めます。今回は3つの神殿を攻略します。神殿は、炎、氷、風の3つがあり、全部クリアすると、ネオ、アルカディアの、最深部に進めます。ゼロが出撃します。各員、転送準備にかかれ。転送準備完了。転送。ここが、最初に攻略する炎の神殿か。まず、フォーモッタパンテオンで、エネミーカウントを稼ぎます。早速かよ。この辺でやめておいて先に進みます。もうかよ、早。このステージも時間が厳しいのでね。そうなのか。最初に、テリーボムを、ヒビが入っているところに当てて壊します。下手くそ。自分、不器用ですから、高倉健のセリフだってわかる人いるのかな。てか、また外してやんの。いや、わずかな隙間を通ったんですよ。むしろ、神業と言われてもいいぐらいです。はいはいすごいでちゅねー。次のところも、ヒビ入ってたのが壊れてましたね。さっき飛ばしたのも、隙間抜けてったよな。そのおかげか、またもやヒビ入ってるところが、壊れていました。絶対にやったとはいえこれはすごい。ここも、さっきと同じように進みます。お風呂にでも入ろうかしら。それは溶岩だろ。部屋の左上に行き、テリーボムを飛ばします。右下に飛ばすのか。ついでに、もう1回飛ばしておくと、なんだなんだ？次の、ヒビが入ったところが壊れます。どれどれ？あ、
本当だ。あとは、適当に引きつけておいて、ひび入ったところにぶっ飛ばして壊せばOKです。仕組みは簡単なんだけどさ、進むものがすっげーめんどくさそう。そんな、怠け者でだらけまくりなあなたに、いい方法があります。随分と言ってくれるじゃないの。チェーンロッドを使ったバグを利用すれば、天井を進むことができます。へぇ、便利だな。やり方ですが、おまけでファセリ女が教えてくれます。今教えろよ。そうしたいのは山々ですが、このステージは短いので、教える時間はありません。じゃあねえな。今度は、溶岩と落ちる足場です。天井付近でチャージバスターを打つと、進むのが楽になります。あの静けのキクションが、いやらしい配置だったよな。思えば、前作でのやつに何度撃たれたことか。いつまでも根に持ってるなよ。弾をあさっての方向に移動したいのですが、どうなることやら。今度は避けれたか。登るとゲートがあります。そこをくぐると、ボスか？溶岩がせり上がってきます。違うのかよ。敵に注意しつつ足場を登っていきます。足踏み外したらおしまいだな。そういえば、ゼロの過去の記憶にも、似たようなものがありましたね。それは、ゼロのじゃなくて、X の過去じゃないんですかね。ゲートをくぐり、落ちていくと、このステージのボスとご対面です。今回、ステージに突入する前、ボスの顔写真が出てなかったな。このステージのボスの、アーズニルさんです。またお前かよ。え、何してんだ？今度は、進化の秘宝によって強化された、彼と戦うことになります。デスピサロかよ。攻撃できる箇所が5つあります。本体と、4つの砲台ですね。砲台を壊すと攻撃しなくなるわけだな。半分当たりで半分外れです。どういうこっちゃ。まあ、全部壊しゃわかりますよ。あ、そう。アーブミルさんの攻撃パターンは、4つの砲台から火を吹く、上2台から爆弾を放つ、下左腕から3つのイカリングを放つ。イカリング？あれが？似てますでしょ？色といい、形といい似てるけどさ。最後に、各砲台から1発ずつ、イカリングを出してきます。これでおしまいか。はい、全部の砲台を壊したようだけど、これは？砲台を全部壊してしまうと、小さいイカリングを吐き続けます。こうなると、持久戦になってしまいます。イカリングを避けつつ攻撃か。きついな。なので、砲台は全部壊すのではなく、一つだけ残しておいた方が楽です。どれ残せばいいのかね。下右腕以外でしたらどれでもいいです。逆に、あそこだけ残してしまうと、高速イカリング3連チャンが、ああ、あれも避けづらそうだったな。あともう少しで倒せそうなので倍速します。同じようなもん見ても退屈だしな。これでおしまいだ。覚悟でいい。せっかく進化したのに、弱かったな。ボスを倒した後は、リザルトです。時間が心配じゃー。出たー。霊夢の心配詐欺。え？クリアタイムが18点。あ、100点取れてよかった。氷の神殿ですねは楽しみだな。あれ？100点取ったはずなのに、炎の神殿をやり直しているんですかね。先生、ネタは上がっているのよ。本当は98点だったのか。さっき、コソコソしてて、怪しいと思ったらこういうことだったのか。んじゃー、今回も、ステイタイム超えなければいいがな。また、ボス戦です。ステージでは8倍速でしたが、ボス戦では4倍速にします。倍速にすると、アーブミルののぶとい声が、可愛く聞こえるな。そりゃあ、何でも倍速にすれば、何でも可愛く聞こえますがな。もう一回、リザルトに入るわけだけど、ステイタイムは、2分40秒です。今回は2分37秒。危なかったわー。一体、どこで時間食ったのやら。ベリーボムで壊すところとか、ボス戦とかですね。特に、ボス戦は攻撃が当てづらいですし。あれ？エクストラ技覚えないの？はい、神殿ステージでは覚えません。残念だな。戦車に変形すると思ったのに。どこぞのロボット対戦で見たことが、詳しくは知りませんが、ゼロとファーブニルが会話してるけど、内容が全然入ってこない。会話ねえ、どうせ、やる、か、ぶちのめす、ぐらいでしょ。いくらなんでも言い過ぎだろ。では、帰りましょう。ゼロが帰還します。転送完了まで、2、1、転送。転送終了しました。記念すべき神殿ステージの初クリアですが、なんもないです。おいおい。次に攻略するのは氷の神殿。ボスは、四天王で氷とくればわかりますね。レビアタン。そう、みんなの嫁です。最後まで言わせろ。そこまで押すってことは、お前も嫁にしたいほど好きなの？いえ、別に。おい。ゼロが出撃します。各員、転送準備にかかれ。転送準備完了。転送。
通りの神殿には水中の部分もあります。みんな大好きな水着姿が見られますよ。見せつけられる方の身にもなってください。え、なんじゃこやー。何って、サービスシーンですがな。ふざけんな、お前がやるならいいよ。私を巻き込むな。なかなか匂ってますよ。匂って、じゃなくて、似合ってだろうが、クレヨンしんちゃんからパクっただろ。聞く、投稿しているうちに、最初の部屋を突破、アンド、エメカン稼ぎが、終わりました。次の部屋は水中じゃないか。よかっ、よくねー。あの犬、飛んで攻撃避けるときあるから、びっくりするわ。コンピュータ施設の屋根で出たときも、すっげー嫌ってたよな。もう出てこないから、ひとまず安心ですね。ゲートがある。けど、ボスじゃないんだろ？はい、次の仕掛けまでの休憩場所です。どんな仕掛けなの？氷の上で魚や宿狩りと乱闘。でしょうか。足場が狭いところで戦うのか。そういえば、ロックマンセブンでも似たようなのが、また、ゼロと関係ない過去の記憶かよ。あっちでは、ゾンビが襲いかかってきたよな。魚はエメカン稼ぎのための存在なので、特に脅威はないのですが、上から降ってくるヤドカリが厄介です。どう対処するの？タイミングよく、三段切りすればOKです。もうせいよ。ああ、やっとあのヤドカリ腕は、タイミングよく三段切りって言ってたけど、どのタイミングで攻撃ボタン押せばいいの？そんなあなたのために、画面下に、譜面を用意します。譜面、音楽となんか関係あるの？音楽というより、音ゲーでしょうか。リズムに合わせて、ボタン押すやつか。もうそろそろですね。太鼓の達人かよ。よし、行きますぞ。いくか。フルコンボー。そういう感じなのか。あとはレビアタン。ダメだこや。ヤドカリサンドイッチ突破まで勝つと、ヤドカリのサンドイッチ。まずそうだな。料理の名前じゃないですよ。ただ、ヤドカリパン、という、パンがあるとか、マジで、ググってみてください。農場プロレスの次は、また、水中を進みます。トゲに気をつければなんとかなるでしょう。水中だと、ジャンプ力が高くなるから、トゲは気にしなくてもいいんじゃない？確かにそうですね。気をつけるのは、今、進もうとしているところです。柱に頭ぶつけて落ちる可能性があります。さっきぶつけてたな。ボス部屋まであともう少し、首笑って。首を洗って、なんでしたっけ？前に、ヤドカリ畜生が、いるとは思いませんでした。何言ってんだ？制作人は意地悪だから、雑魚を設置するだろうって推測できるだろ。言われれば、そうですね、なんやかんやでボス部屋に着きました。エルピスは、いなさそうだな。水の中ですしね、コンピュータ施設の屋根以来だな。あれ以来、おかわりないようで、ファーブニルのバカが映った？ってことは、こいつも戦闘狂になっちまったか。ダークエルフなんてどうでもいいとか、今作の四天王の任務放棄率は、異常ですね。ファーブニルみたいに変形するみたいだけど、どんなのだろう。マンタ？わかりづらいです。なんか、これじゃない感がする。言ってやらんでください。初っ端から突撃してきます。壁蹴りジャンプで回避。本当にいきなりだったな。氷の弾を降らせる攻撃は、懐に移動し、チャージバスターで破壊します。おでこからミサイル出してたけど、あれも、懐に入れば当たりません。今、出ておいでって言ってたけど、氷のドラゴンを2匹出してましたが、チャージセイバーでまとめて倒しましたね。今度はかっこよく打った。その後に突進してきますので、囲いで壁蹴りジャンプして回避します。なんか、通常時より弱い気がする。その部分まで、ハーブニルさんのが、映っちゃったのでしょうね。あいつも通常時の方が強かったよな。あと、魚雷を引き連れて突進する攻撃も、してくるのですが、全然してきません。これのこと、噂をすればなんとやら。まあ、この攻撃も懐に入ればOKです。お前が解説しているうちに、ボスは虫の息、かっこよく決めろよ。では、いつも通りチャージセイバーで、せいやー。こいつは一発で倒せたな。また、ボス戦の後すぐにリザルトに入ります。タイム、エメカン、共にきつくはないので、大丈夫でしょう。ここでも、クリアタイムが規定タイムが超える、なんてことになったら悲惨だもんな。はい、100点、さっさと物語進めましょう。ベースに戻る前に、会話があるんだったな。その会話の内容ですが、ゼロに対する執着心が見られることから、一部の方には、ヤンデレって呼ばれています。あなたをこの手で引き裂く、か。確かにヤンデレっぽいけど、CD も出ているみたいですよ。嘘つけ。てか、懐かしいなぁ。おい。二つ目の神殿もクリアしたことですし、戻ってセーブしちゃいましょう。体どうしよう。置いてけば？ええー。ゼロが帰還します。
転送完了まで、2、1、転送。転送終了しました。あの、私の体は、魚の餌になってるでしょうね。うわぁ。マリサのナイスバディが魚の糞になったところで、最後の神殿、風の神殿を攻略します。機械の魚なのに、糞が出るのか。リアリティを持ち出してはいけません。ゼロが出撃します。各員、転送準備にかかれ。転送準備完了。転送。最後の神殿らしい、重厚な BGM だな。ステージの最初、蜂が飛んでますので、セイバーでカッコ撃破しましょう。バスターの方がいい。ほれー、言ったろ。マリサの意見を取り入れ、バスターも使ってみましょう。な、楽だろ。ほんと。近くで切ってもダメ、遠くから撃ってもダメ、強制チュンジャー。接近する蜂に対処できないお前が悪い。反射神経が鈍いもので、知らんわ。蜂もあと一匹、でやー、なんとかなったか。先に進みたいのですが、ここでイネ缶稼ぎします。ここでやんの？危なくないか？さっき、後ろからぶっ刺されそうだったし。これだけの蜂がいます。稼ぎに絶好の場所じゃないですか。縦に5匹並んでるのなんか、いかにも切ってくださいって感じだよな。このステージは2つ部屋があります。爆撃機動用スイッチを攻撃して、電気のバリア、お解除し。もう一回挑戦します。少しでも遅れると、電気バリアに、巻き込まれてしまいます。爆撃機の時よりも難しくなってるなぁ。第一の部屋、突破。今度は、一頭登っていきます。前作の、ネオ、アルカディアの抜け道の、悪夢再び、そこよりもややこしくなっています。半時計回りに進めばいいのかな。まあ、リフトはいいんですが、ここでも蜂が飛んでいるんですよね。なんかやばそう。やっぱ、蜂が邪魔だよなぁ。ルシスの森でも、散々泣かされましたごっつくんな。振り出しに戻ったな。この辺は、蜂だけでなく、リフトに挟まれるという器用な死に方も、しそうで怖いですね。死に方に器用もクソもあるか。違いねぇ、登った先に、二つ目の部屋があります。四匹一体で固まっている蜂がいますので、ここで、エネ缶を稼いでもいいでしょう。こっちの方が安全だ。目の部屋まで省略。今度は関係にも注意せねば。さっきのやられっぷりは、アホとしか言えませんね。入ってすぐ、パンテオンに接触とか、出落ち以外の何者でもないですね。下にパンテオンがいる。それらは無視して、左の出口に行きましょう。さりげなくワンナップを取り上がった。最後に、足場を登ります。雑魚敵の配置がいやらしい上、床に、トラップがあります。あの、花みたいなやつだな。あの花って、秩父が舞台のアニメですか？綺麗よ。てか、秩父だったのか。芝桜がどうとか、まあ、観光で何かやったみたいだけど、花が邪魔だと感じたら、フレームチップを装備したアジ攻撃して、燃やしましょう。ラー、滑ったー。サイバーエルフゲットしたぞ。嬉しかないわ。久々のオアタイムだったな。たったの10回ですけどね。今までが順調すぎだったんだよ。今までが順調すぎたからこそ、たまにはこういうことがあってもいいですね。あと50回はやられてほしいな。それは困る。さっき、足滑らせたとこまで着いたか。いきなりだったからびっくりしましたよ。何が起こるかわかったもんじゃない。霊夢の言った通り、雑魚の配置がやらしいわ。制作者の下り顔が思い浮かぶぜ。上にいる砲台が撃ち終わったところを、見計らって、ドカーン、まだ登るのか？いえ、右行ってゲート崩ればボス戦です。ぶつかりそうだったな。不正はなかった。そう言われるとうさんくさくなってきた。今回のボスは、冊子がついてますね。ファーブミル、レビアタン取ったんだから、今度はハルキューヤだろ。大正解。大げさすぎだっての。あ、エルピスだ。ここまでたどり着くのに苦労しましたよ。あの丸いのは、何？先日解放した、ダークエルフです。こいつが、力がありそうに見えないけど、あと一つ封印があるのですが、ああ、そうだった。ここも、イベントがクソ長いんですよねー。さっさと奴らを倒したいのですが、ゼロもゼロで、何釣ったってんだか。人類皆殺し計画も X 破壊も、前々回と前回で聞いたのに、なんで繰り返しているんですか？ハルピューヤは知らないだろ。そう言われればそうですね。うん、エルピス、何する気だ？
なんだこの攻撃？これって、ダークエルフの力なのか？封印を完全に解いていない状態では、こんなもんですか？ゴミを見るような目で見てくれた。ねえ、相当憎んでいるな。もし、ゴミのような目で見ていたのが、萌え萌え美少女だったら喜んでいた。それでも憎しみ続けるんじゃないの？なんだ、二次元でもダメですか？それを受け入れられるのは、相当訓練したやつだけだろうよ。ベビーエルフがハルキュアに、近寄ってるけど、一体、2匹のベビーエルフの力によって、強い形態に変身します。今までの奴らは自分で変身してたのに、なんでハルキュアは他人の力を借りるのか。しかも、BGM がシリアスだし、この時のハルキュアさんのセリフも、無駄にかっこいいですしねー。もともと、ハルキュアを倒しに来たんだから、早く倒して、元に戻してやろうぜ。そうですね。さて、今回は何に変身するのやら。チャージしてるせいで、処理落ちしてるじゃねえか。ベビーエルフの力によって、飛行機に変身しました。飛行機なのか？何にせよ普通すぎてつまんね。最初に、ミサイルを発射してきます。タイミングよくジャンプすればいいでしょう。避けつつ反撃。か。竜巻は、落とし穴に押し込むだけです。ダッシュですり抜けられます。画面外に消えた？画面奥からの突進は、少し移動すれば、絶対に当たりません。どっかの白き翼を思い出した。バクリでないことを信じたい。電気の振り子は上がりきったところを、ダッシュでくぐり抜けましょう。今のは難しそうだにゃ。突進を、ダッシュでくぐれます。こいつ、避けやすい攻撃ばっかだな。注意するのは電気の振り子だけですね。エクストラ技スター、端に避難していれば問題ないでしょう。ダイソンもびっくりの吸引力。吸い出した後、吐き出してきます。瓦礫が来たら、避けるなり攻撃するなり、しましょう。避難してもダメじゃないか。これで、ハルキュアさんの手の内は、全部ですかね。もう、ミサイルを撃つことしかしないし、早くとどめさしてやれよ。よっしゃ。ふう、レビアタンさんに続いて、一発で倒すことができました。喜ぶにはまだ早いぜ。ファーブニルン時みたいに、タイムが超えてたら、あ、余裕でしたね。このステージも緩い方なのか。ステージは短く、敵の数が多いですからね。ユシスの森みたいに、100体超えしたく敵がかわいそうだからやめてあげて。取り付いていたベビーエルフを除霊して、一件落着。かーっかっか、お前はどこのご老公様だよ。てか、エルピスを止めてないから、まだ終わってねえだろ。ハルキュイヤさんと戯れているうちに、先に、最深部に行ってしまいましたね。じゃあ、さっさと行けよ。早く止めないと X が破壊されるかも。そうしたいところですが、一度戻ってセーブさせてください。むー。ゼロが帰還します。転送完了まで、2、1、転送。転送終了しました。ご視聴ありがとうございました。次回で最終回です。時間はかなりかかりますが、あれを長くしてお待ちください。クビじゃないのかよ。のことですよ。最低だー。こんにちは、パセリ女です。今回のおまけは、チェーンロッドのバグを利用したワープです。バグといえど、役に立ちますので、覚えておいて損はないです。このバグは、主に神殿のステージでできます。どこからどこにワープするのかと言いますと、なんと、壁から、天井にワープします。では、やってみましょう。はい、できました。このワープを利用することにより、面倒な部屋を楽に進めるようになります。このステージは、タイムが厳しいようなので、ぜひ、使ってみてください。やり方はこうです。まず、天井付近で壁蹴りします。その後、壁蹴り状態を解除し、左を向いている状態にします。03の半分ぐらいの空きが必要です。この時、上に向けてチェーンロッドを放つと、このように、天井にワープができます。今度は、ボス部屋を抜け出してみましょう。左に行くと、ステージに戻ることができます。ボス部屋のゲートをくぐる時の、敵が勝手に倒されるシステムが残ったままなので、03が近づいただけで倒すことができます。これを利用して、エネミーカウント稼ぎしてもいいでしょう。最後に、風の神殿でもやってみましょう。霊夢さんが言うには、ワンナップがあるみたいですが。ああ、ありました。嬉しいのは嬉しいですが、どうして、天井にワンナップがあったのでしょうか？まさか、このバグがあることを見越して。
いや、考えすぎでしょうね。風の神殿では、ワンナップがあるだけでなく、近道をすることができます。私がやるとグダグダですが、まあ、気にしない。うまくいけば、通常より早く進めます。ここまで見ていただきどうもありがとうございました。リセットした回数の発表です。二つは言わずもがな、かしら、どうぞ。順風満帆といったところね。ボスを、一発で二人も倒すなんて、並大抵のことではないし、次回もこの調子でいけたらいいわねー。ふふふ、今回はここまでです。ご視聴、ありがとうございました。こんにちは、霊夢です。よー、マリサだぜ。ネオ、アルカディアの最新部、ユグドラシルに着きました。日立製作所が作ったのかな？先に侵入したエルピスを倒し、首をシエルに剣状打ち取るんじゃなくて、X を破壊するのをやめさせるんだろうが。そうでしたね。では、ユグドラシルに潜入しする前に、作戦会議と行きましょう。なんだよ。ゆっくりオペレーターにも協力してもらいます。映像お願いします。了解。ステージ構成はこんな感じよ。通常ステージ、ボスラッシュ。通常ステージ、二度目のボスラッシュ。通常ステージ、そして最終ボスとなっているわ。途中のボスラッシュだけど、前作と比べて全部で6回と少ないけど、気を抜かないことね。倒す順番は考えてある？結構重要よ。はい、決まりました。この順番で行ってみようかと思います。なんでこの順にしようと思ったの？強い、あるいは面倒くさいボスから潰そうと考え、この順番にしました。なるほどな。作戦会議が済みましたので、ユグドラシルに行ってきます。おい、待てよ霊夢。早速、転送してもらいましょう。目的地はユグドラシル、伊賀湯館。X が大丈夫だったらいいんだけど、最上層に着くまでは待っててくれるでしょう。やけに楽観的だな。ゼロが出撃します。各員、転送準備にかかれ。転送準備完了。転送。ここは、敵の配置が非常にいやらしく、トゲがべらぼうに多いです。ステージでミスしてリセット、なんてことは、なってほしくないですね。せっかくボスを倒したのに、そうなったら、もったいないもんな。でも、見た感じ、そんなひどくなさそうだけど。まあ、最初はこんなもんです。進むにつれてひどくなっていくんですよ。楽しみにしてるよ。楽しみ、なんて、言えなくなりますよ。最初のボスラッシュ部屋に着きました。戦術の通り、最初は、ウロボックルさんを、倒しに行きます。強くて面倒なやつから潰すみたいだけど、ウロボックルってそんな強かったか？彼は、面倒な部類に入ります。久しぶりのご対面だな。どんな恨み事を言うのやら。はい、エルピス様、どういうこと？洗脳されたんでしょうね。倒せば、元に戻りますよ。そうだな。ウロボックルさんは、あまり動かないので、三段切りで攻撃すると、ボス戦がだいぶ楽になります。前戦った時は、セイバーのレベルが低かったから、できなかったんだっけ。耐久力も、あと、わずか、必須派。はい、おしまい。お、洗脳が解けたか。申し訳ないけど、展開が、吉本新喜劇みたい。正気に戻ってから気づくところが、ギャグっぽいですね。説明不調だったしな。次は、マグマニオンさんです。確か、動力炉では一発で倒したんだよな。今回も頼むよ。不安は煽らんといてください。登場シーンが長いので、倍速の刑にします。10秒ですよ、10秒。ああわかったわかった。こいつも、似たようなことしか言ってないな。エルピスの語弊が少なすぎですね。マグマニオンさんはチャージセイバーで、攻撃するのが一番楽でしょう。全然やってないじゃん。それは言わないで。チャージセイバーだと、分裂している時に、2体まとめて当てることができるから、本物に攻撃できる確率が上がります。どれどれ。外しているでやんの。おのれ、恥をかかせおって、右か左かの二択なのに、外れを選ぶなんて運がないな。丸抜クイズでよく外すタイプです。んなこと聞いてねえよ。溶岩が吹き出る、足場に避難せねば。その足場が狭いけど大丈夫なの？ダメージは食らいません。明らかに、顔、焼けてたのにな。それでも大丈夫なものは大丈夫なんです。納得がいかん。あと一回切ると倒せますね。分裂した。最後に本物切ってかっこよく決めてやる。ダメでした。すごください。ああ、恥ずかしい。今回も一発で倒せたな。すごい、いやー、楽勝でしたねー。ここでやられたら、立つ瀬がないもんな。リセットしたらボロクソに言われてましたね。一発で倒せて本当によかった。最後は、
カムベアスさんです。ボスラッシュで唯一のボーナスステージ。言ってやるなよ。前戦った時と比べると、最初から床が凍っています。それでも、弱いのでしょう？そうです。さっさと倒して先に進みたいところです。気になったんだけどさ、なんで氷のボスって弱いのばっかだろうな。それは制作者につけとしか言えん。X シリーズからその傾向が続いてるから、どうしても突っ込みたくなってな。そうは言いますが、氷ボスの中でも、強い方もいますけどね。誰よ？レビアタンさんとかゼロ4の狼とかですね。ノーダメージが難しい。のも入れれば、前作のスタブロクさんもでしょうか。前作のゆっくり実況ではこいつのせいで87回もやり直し、そのトラウマをほじくり返すな。氷ボスはなぜ弱いのかって議論してたら、あっという間に倒してたな。他のシリーズも入れたら、フリーズマンさんやエーケンガーさんも強い方に入りますね。最初のボスラッシュはあっさりと終わったな。手が震えてまいりました。え、もう失敗したことを考えるとどうしても震えが。敵の位置覚えてるよな。はい、なんとか。じゃあ次のボスラッシュまで行けるか。行ける、行けると前向きに考えろ。私も行ける行けるは行けないんだろう。例えるならパチンコで負け続けても打ち続ける人みたいな感じ。何力説してんだ。なーびっくりさせんな。私は、お前が驚いた時の声にびっくりしたよ。ふ、次だぜ。気にするな。さっきのところ以外はいやらしくないので、第二のボスラッシュ部屋まで、無事、たどり。あ、パンテオンの弾が当たったのか。そうみたいですね。さっきの事故現場までワーク、ステージでミスしてリセットなんてことは、なりたくない。で、光ったのに。誰に光ったんだよ。全世界の皆さんに。よくもまあ、臭いセリフが吐けますね。二つ目のボスラッシュ部屋に到着。最初の相手ですが、ラスボスよりも強いと噂される、アンカプス兄弟と戦います。カブトムシとクワガタのやつか。本当に、ラスボスより強いのか？何度も戦った私が言う、間違いない。兄弟の力はそんなにすごいのか。三人よらば文殊の知恵、と言いますし、使い方が間違ってるし、一人足りないぞ。あと一人は、あの小松菜女でいや、適当に選んだだろ。まず、兄に近接攻撃を。アンカプス兄弟までカットカット。ここまで行くのに辛いわ。近敵攻撃なんかするからこうなるんだよ。また近敵攻撃しますけどね。クリアする気あんのかこいつ。兄の弾は一発目が出た後、弟の方に移動しジャンプで避けます。前作のエクストラ技か。弟のサイクロンは流れに逆らえばオケです。余裕があればバスターで反撃か。今度は兄弟の突進ですが、ダッシュで簡単に避けれます。ははは、楽勝じゃないって。なんだこの攻撃は。このボス戦の最大の難関であるエクストラ技です。中央の連結部を攻撃して切り抜けます。ペイントで方向を変えてくる時もあります。よくわかんない攻撃だった。最初の兄のタン、なんだよこの霊天の嵐は。これくらいは図の口です。下段な。てか、最終ステージだから、こうなるのは分かりきってたでしょ。ああ、そうだったな。フォアタイムが、ちょっと長すぎやしませんか。どこでもポコポコやられるようになったし。今日って引きずっちゃうもんなんですね。いつもの。おへて私は蘇った。美しき兄弟愛攻撃まで倍速にします。気持ち悪い言い方すんな。突進までは安定して避けられますが、それからが問題だ。問題だって、真ん中の弾切ればいいだろ。ペイントが厄介なのはもちろん、くるくる回っている時の兄弟の攻撃判定がわかりにくいんですよね。今回は乗り切ったか。体力がゼロになると捨て身の攻撃をします。それをジャンプで避けて、やっと、アンカプス兄弟を倒したことになります。ここまで長かったなぁ。エンディング、スタックロール、出番です。ヘケロットとフラクロスとラスボスが、早くお前に会いたいと待ち構えてるぜ。現実に戻すのはやめてください。暇やらかしたら、また、振り出しですよ。あの兄弟を倒したんだから大丈夫だろ。アンカプス兄弟はパターンゲーだから、慣れれば楽勝ですが、ヘケロットさんは事故死が多いから、かなり不安です。遺跡ん時もそう言ってたけど、どういう攻撃で事故死になっちゃうんだろう。芋虫を落としたり、巨大化した時、ですね。え、こいつってでかくなんの？芋虫を食べると巨大化します。そういえば、
は、遺跡で戦った時、水魔戦でしたね。へぇ、ちょっと楽しみ。私としてはご勘弁願いたいとか、ぶっちゃった。どんな攻撃するんだろ。ミサイル飛ばしたり、泡吹いてきたり、床や壁を転がしたりしてきます。芸達者なんだな。巨大化には、2段階あって、攻撃すると、1段階戻ります。ちなみに、巨大化時に攻撃を当てても、ダメージは与えられません。巨大化させると、長期戦になっちゃうんだな。そうならないためにも、芋虫を真っ先に倒して、食わせないように調べちゃったね。ムキー、しかも黄色の方かよ。2段階も強化されるから嫌なんだよ。緑の芋虫は？あっちは1段階です。元に戻ったな。最後は何でとどめを刺そうかしら。よし、降りてきたところを迎撃。事故死がなくてよかったな。正直、巨大化した時は冷や汗もんですね。転がる攻撃は、避け慣れていませんし。それも見たかったなぁ。この、鬼畜野郎。最後は、フラクロスだな。彼とは戦い慣れてますから。まあ、大丈夫っしょ。そうやって、鷹をくくっていると、思わぬところで痛い目見るんだぜ。そう言われると緊張するからやめてー。攻撃を読み違わなければいいんだろ。ほれ。頑張れ、頑張れ。いかん、ちょっと燃えてしまった。そうじゃ、安全地帯は使うのかな？使うわけないでしょう。私は、正々堂々戦うのがモットーなんでね。霊夢かっこいい。惚れてまうやろう。で、本心は？後世の人に、卑怯者って罵られたくないっす。霊夢かっこ悪い。それもありますが、安全地帯で倒すと、落とし穴にシューと、されますし、列車の時やっちゃったよな。あれ、実は技、うー、こい、き。ギリギリで危なかったな。あれ？さっき何か言いかけてたな。ち、外した。ならば、剣が突っ。ちょっとヒヤッとしましたが、倒せました。途中でつまずくと思ったんだがな。実のところ、私もやらかすと思ってました。まあ、この勢いを維持すれば、ラスボスもこの調子でいけますね。私のいけるいけるはいけないんだよ。って、言ってませんでしたっけ？最後のステージ部分ですが、この辺では、蜘蛛の糸に気をつけてください。なんで？身動きが取れない状態で、トゲがある床に落ちるからです。えげつねえ。次に、はしごを渡っていきます。右上を押しながら渡っていきましょう。結構ギリギリなんだな。アクティブフォームだと楽に進めます。動きが速くなるやつか。難しいところは突破しましたが、ところどころにトゲがあるので、慎重に進みます。こういうとこだと、フォーパンテオンでも怖いな。今度ははしごを降りるのですが、トゲにぶっ刺さらないようにしましょう。ここもいやらしいな。また、登っていくのですが、蜘蛛がいるので、攻撃しつつ登りましょう。どうかしました？お前が、楽しみなんて言えなくなる。って、言ってた理由がよくわかったよ。こんなステージやりたかねえ。わかっていただけて何よりです。やっと、最上層に着きました。X は無事なのか？まだ破壊されてなかったか？よかった。待っていてくれるでしょう。って、言ったのに。はぁ、最後の仕上げは君の前で？だぁ、早く、エルピスを倒さないと、X が破壊されちゃう。悠長に会話してる場合じゃないですよね。行け、ゼロ。動き封じられましたね。ああ、チャージ状態が解除されちった。今こだいんだよ。誰か助けに来てくれるとか、ゼロの隠れた力が発動するとか、ご都合主義でいいからなんとかしてくれ。いや、X が起き上がって、エルピスの剣を真剣白羽取りとか、やってくれるに違いない。申し訳ありませんが、X は助かりません。ああ。ああ。ゼロも、悔しいだろうな。親友である X を、助けることができなかったですしね。今まで X が守っていた封印まで、解かれてしまった、最悪の状況だな。ですが、今のままではどうしようもありません。クソ。畜生、一人で盛り上がっている。こいつが憎い。早くこいつを倒させろ。落ち着いて、X を倒したことを喜んでますが、寝込みを襲ったような感じだから、褒められたものではないんですよね。まったくだぜ。と、光ってたな。なんなんだろう。これが、ダークエルフの真の姿です。ツインテールのもえっこ。この時ばかりは空気読んだ方がいいか。ダークエルフ。エルピスに寄ってくるけど、一体何を、エルピスに力を授けるのでしょう。ハルピュイアさんの時のように、ハルピュイアん時は、ベビーエルフの力だったけどな。いけね、ダークエルフもベビーエルフも、エルピスに取り込まれていった。どうなってしまうんだ？
びっくりした。全身が、白く染まってますね。正直、強くも怖くもなさそうだけど、音にビビってたくせに、いきなりだったからびっくりしたんだよ。へぇ、顔が極悪になってる。どこかで見た顔ですね。これが、強くなったエルピスか。かっこよくなってますね。お前なぁ、一方的に思想を押し付けられた後、エルピスとの戦闘に入ります。ああ、すごく長いイベントだった。ここまで来たんだからミスは許されないな。なあに、彼は強くないから大丈夫ですよ。目の前に、紫の変なものが出た時は、パンテオンハンターか、トゲタイヤの、どっちかが出てきます。近づかない方がいいな。紫のやつって、攻撃通りませんからね。変な弾が飛んできた。あれに触れると、体力が吸い取られます。後ろに引いてジャンプって、避けられます。またやってきた。ケンビームに触れなくてよかった。次はどんな攻撃してく。なんだこれ、エクストラ技です。剣を地面に刺して岩を飛ばすのですが、壁蹴りしてや当たりません。避けやすいのはいいけどちょっと長かったな。連発してほしくないですね。あと一発で倒せるか。チャージセイバーでフィニッシュ。これで、終わり。こんなちっぽけな力のために、X は破壊されたっていうのか。力を得たはずのエルピスも驚いてますね。全然足らんぞ。って、これはもしや。第二形態に入ります。生まれ変わった彼を倒して、ようやく、エンディング、となります。ダークエルフの力に取り入れられたやつの、末路はこんなものなのか。ぶっちゃけますと、第一形態の時よりも、弱くなっています。ほんとなの？攻撃は粗末なものばかりです。トゲのついた足場を。ドカーン、しょぼいなぁ、おい。この攻撃はやばい。オプションを飛ばす攻撃は、左から来たものをダッシュジャンプで避け、右から来たものはダッシュでくぐり抜けます。フェイントをかけてくるのが怖いわ。今度は、コマ、何がしたいんだ？さあ、この攻撃は隙だらけなので、じゃんじゃん攻撃しましょう。ジッパズレのコマ回しだな。一通り回った後、壁にぶつかって爆発します。これもしょぼい。ヒン、エクストラ技指摘やがった。さっき、攻撃は遅まった言いましたが、これだけは怖い。本当にお別れになりそうだな。今、エルピスがワープしていますが、あんまり意味はないです。確かに。ヒン、またしてきたよーん。登った後、適当な時に落ちて避けますか。おい。ゼロの真下に、エルピスの弾が。いやじゃあ、弱、落ちとうない。その瞬間、ゆっくりに幻覚が見えた。敵を打ち倒し、勝利と栄光を手にした幻が。うわあ、もうおしまいだ。チャージバスターでぐらい相撃全然当たってねえ。まずー、爪パンテオンに引き置き飛んだー。ヘナチョコパンチなんか食らわないで。わぁ、エクストラ技中に溶岩吹くのやめろ。バグりました。こんなことってあるんだな。おやぁ、急げや急げ。よし、倒した。なんで復活しているんですか？あのはしごに飛びなんで掴んでないのよー。あと一回切っておしまい、と。もうこれ以上虫を解かないでーん。正々堂々なんか知らん。勝てば完分よ。なりふり構わなくなったな。邪魔なパンテオンガードを倒しましょう。ミスった。雲2匹はどう対処すべきか。今度は倒せた。だから、なんで復活してるんだよ。お、トゲタイヤですか？右から、何かが来ている。僕は、それを、左へ撃つ。テレビ？一体なんだ？ダイジェストですよ。ひっひ、あまりにも多かったので、4分割にしました。どんぐらいやり直したんだか。エンディングのお楽しみにしましょうやー。仕方ねえな。終わりましたね。では、また乗り込みましょうかねー。おう、今度は頑張れよ。エルピスのところまで、怒涛の24倍速で行きますよ。はや、エルピス戦まで10分もかかりますからね。これぐらい早くしないとテンポが悪くなる。最初、X が破壊された時、エルピスに一度撃ったんだけど、お前がやり直ししているところ見たら、怒りが冷めてきた。何度も破壊されるシーンを見たから、怒りが冷めるのは仕方ないですね。ごめんよ。気にするな。もうそろそろですね。今回こそエルピスを倒し、プレッシャーと緊張感と吐き気から、
解放されたい。プレイ中に戻すなよ。前処します。エルピスの攻撃はあらかた説明しましたので、今言うことはないです。剣舌しまくりながら進む攻撃とか、剣からビーム放つ攻撃とか言ってないだろ。それらは説明するほどではないですし。厄介な攻撃が一つありました。なんだ、ジャンプ移動です。何言ってんだお前。ジャンプするスピードが速い上、どこに着地するかわかりません。まさに予測不可能、回避不可能。画面外から飛んできたら避けれません。目を離さないようにした方がいいわけだ。そうですね。さっきキョロキョロしてた時ビビってただろ。よくわかりましたね。おうよ。最後はチャージバスターで終了。あとは第二形態だけど、はてさて、まあ、お前の話だと弱いみたいだし、倒せるんじゃないかな。実はですね、私、緊張しますと、8割ほどパワーダウンするんですよ。だったら、カスみたいな残りの2割の力で、倒してみせろよ。頑張ります。初っ端から、エクストラ技とかしなければいいのですが、フラグか？フラグでねえ。あ、やっぱやってきやがったよ。戦闘開始時はすったっていないで、エルピスから遠ざかるようにしましょう。エルピスの真下でエクストラ技やられたら、まず、避けられないだろうな。そんな時間経っていないのに、ワープするなんて珍しい。オプションが飛んできた。右から来るやつのペイントが怖いので、壁蹴りでかわします。降りるとき、エルピスの手に触れなかった。ダメージ判定は顔だけっぽいので大丈夫です。あ、そうなの。トゲ付き足場を出す攻撃ばっかやってますが、ずっと、これだけやっててください。駒回しだけの方が楽だろ。突き大きいですしね。お、この攻撃は説明していませんでしたね。緑の大きな玉がぐるぐる回る攻撃です。離れていれば当たりません。パッとしないな。攻撃力は高いんですけどね。エルピスの体力も残り1本。早く決着をつけましょう。またオプションかよ。ペイントが怖いのでさっきと同じように回避。壁蹴り、追いつかれるだろ。間に合え。ギリギリでやばかったな。本当に危なかった。さて、最後はどんな攻撃を。エロ、これは実ハズレのコマ回し。エクストマン絶対のゼロの仇。ついにユグドラシルを突破できた。おめでとう。私安心するのは早いで、霊夢。リザルトは最終ステージは時間、エネ感ともにゆるゆるなので気にしなくてもいいです。新しいフォームが確定した。プロトフォームが使えるようになった。あとはエンディングを迎えるだけです。ダークエルフたちはそのまんまなのか。エルピスについていただけですしねー。エルピスがまともに戻ってくれてよかったよ。とんでもないことをしでかすところだった。 X を破壊したことはとんでもなくないと。でも人間を皆殺しにしないでよかったという意味で言ったのではないかと。なのかねー。エルピスとお別れの時です。いい別れではないけどな。仲間だったエルピスも今や敵ですしね。ダークエルフの様子がおかしいな。なんか白くなってるし、ベビーエルフまで逃げ出すし。ダークエルフの力でエルピスがサイバーエルフになります。邪悪な力を与えたりサイバーエルフにしたりと、よくわかんないやつだな。彼女については自作で明らかになりますよ。ダークエルフの存在は善なのか悪なのか、はっきりしてもらいたいものだな。知っている身としては善悪で決められる存在ではないとでも言いましょうか。エルピスは邪悪な存在などではないと言ってはいるけど、あ、エルピス行っちゃった。どこに行ったのかは定かではありません。まあそうだろうよ。またダークエルフの様子が元のダークエルフに戻ろうとしていますね。ゼロの名前呼んでるな。ダークエルフとゼロって面識があるのか。あるんじゃないんですかね。当のゼロは記憶喪失だかで反応は薄いですが、自作ではそれも明らかになるのかな。ふふふ、さあどうでしょう。もったいぶりやがって。ダークエルフもどこかに行っちゃったな。逃がしてよかったのだろうか。自作の物語の途中でダークエルフを追跡することになります。じゃあ今捕まえろよ。今は彼女を捕まえる理由はないですし。困ったねー。おう、 X だ。体は破壊されても魂は無事でしたね。ダークエルフのことについて言ってるな。もともとは世界を救うために生み出された存在なのですが、世界を滅ぼしそうになった時がありました。何しでかしたんだか。そういや、 X の言っていたドクターバイルって誰なんだ。自作から登場する人物です。まだ出てないなら知るはずがないな。ゼロが空を見上げるところでロックマンゼロ2の物語が終わります。物語の核心となる部分は次回回しか。知り切れトンボだな。私シリーズの中で2が一番好きですが、その部分が残念だと思っています。この後はスタ
タックロールです。3分半と長いので、この時間を利用して、お前のせいでリセットする羽目になった、ランキング、第2回を、開催いたします。誰が1位なんだろうな、少し楽しみ。発表はゆくよペにお願いしました。では、どうぞ。このランキングには、ステージ部門、ボス部門、の、2つに分かれているわ。まず、ステージ部門の発表をするわ。ボス以外でも結構ミスしていたよな。では、発表するわよ。第4位、これは2体いるわね。パネルキャノンと、パンテオンガーディアン、各、1回ずつね。この2体は単なるミスなので、特に言うことはありません。第3位、これも、2体いるわね。セキュリファイダーと、パンテオンハンター、各、3回ずつね。パンテオンもさっきと同じく単なるミスで、雲は、最上層への道のりで登るときに、上に攻撃できずに接触したのが原因です。第2位、これも2体いるわね。偶然すぎやしないかしら。で、誰と誰なんだ？グライアイと、パンテオンホッパー、各、9回ずつよ。グライアイは、私の攻撃のミスによる、自爆が多かったですね。爪パンテオンは、ジャンプで襲われて、やり直すのが多かったですね。第1位。あれ？ロコ敵はあれで全部じゃなかった？トゲ、14回。ステージ上のトラップかよ。ステージ部門優勝、おめでとう。疑問系になるのも無理はないな。ダッシュジャンプに失敗して落ちたり、はしごをつかみ損ねて落ちたりしたのが、主な原因です。だからって14回は多すぎやしないか。ステージ部門はこれで終わりよ。次は、ボス部門の発表よ。お願い。はい、わかりました。お前のせいでリセットする羽目になった、ランキング、の、ボス部門の発表です。誰が1位なのやら。第8位、進化したエルピス旋風、3回です。なんで写真がエクストラ攻撃の弾なんだよ。だって、一番脅威なのがこの攻撃ですし、ボス自体を出してやれよ。第7位、進化したエルピス31、5回です。ワースト2はエルピスか、ラスボスとは何だったのか。シーンは、ジャンプと雑魚敵召喚です。小山田しょっぱいな。第6位、ボーラー、カムデアスさん、6回です。バグのせいでやり直しました。6回もバグったわけないだろ。バグの他には、とどめを刺すときに失敗したり、氷の柱を作っているときに突っ込んだり、という、些細なミスでリセットしました。コンピュータッチで弱いと言ってたのにな。第5位、パンター、フラクロスさん、11回です。次にやる攻撃を読み違えたことが原因です。飛び蹴りと思ったらメージのカール投げたり、とか、ね。第4位、バーブル、ヘケロットさん、16回です。上から落ちてくる芋虫と、巨大化した後の転がる攻撃のせいですね。それは戦っている時に言ってたな。攻撃当てても、ひるまなかったのもあります。第3位、チューレック、ウロボックルさん、35回です。一気に跳ね上がったな。リセットする原因は、ジャンプと、端に追い詰められてからのパンチです。それだけであんなに行くのか。第2位、アンカプシ兄弟、45回です。結構強かったのに意外と少ないな。100回超えると思っていたんですけどね。大半は、濃すぎる兄弟愛のせいです。だから、その表現はやめろ。第1位、栄えあるボス部門のトップは、フェニック、マグマニオンさん、58回です。動力炉では一発で倒せたっていうのに、エクストラ技と溶岩のデスコンボは、すごくきつかったです。最終ステージの総リセット数は、219回。そのうち、179回はボス、40回はステージよ。意外と少なく済んでよかった。ちょうどスタッフロールも終わったな。あとは、セーブしてスタート画面に戻るだあれ？物語続いてたの？誰なんだろうか？さっき言ってたドクターバイルさんです。こいつが、バイルとやらか、オメガってやつも、新しく出てくるみたいだし、展開に追いつけそうにないなぁ。クリアデータを保存した状態で、L ボタンを押しながら、初めから、を、選択すると、ハードモードでプレイできます。攻撃力が微増しますが、受けるダメージが2倍になり、シールドブーメラン以外のチャージ攻撃が、できないという、まぞいモードです。嬉しそうな顔してるな。ロックマンゼロ2の私キンクリ実況、これ見て、終了、ちょっと休ませてください。お願いします。3分間だけ待ってやる。クッキング、ムスカだよ。あれ？まだ尺が残ってね？と、思ったあなたは鋭いです。小松菜女、こと、ゆっくりさないです。隠しモードのラリーモードを紹介します。ゲーム中の一枚絵を自由に見られるモードです。
モードの出し方ですが、まず、ハードモードをクリアしていることが条件です。ゲーム開始時に、初めから、に、カーソルを合わせ、L ボタンと、セレクトボタンを押した状態で、決定ボタンを押すと、見ることができます。ゲームキューブでは、X ボタン、または、Y ボタンが、セレクトボタンの代わりとなっています。スタートボタンでラリーモードは終了します。見飽きたら、戻っちゃいましょう。もうそろそろ、全部のイラストが見終わりそうですし、ギャラリーモードを終わらせましょう。この後は、このゆっくり実況シリーズの、リセット数のまとめです。どれぐらいになっているのか楽しみですね。最後に、このゆっくり実況シリーズで、リセットした数のまとめをします。左がステージで、右がボスのリセット数よ。爆撃機と、ユグドラシルの2つが抜きん出てるわね。105回も木の先温泉に行った、元、兵庫県議もびっくり。前説はおしまいにして、リセットした数の総数の発表をするわよ。どうぞ。リセットした数の総数は、543回。これって多いのかしら？少ないのかしら？何はともあれ、お疲れ様でした。霊夢、ロックマン03のゆっくり実況はもちろんやるよな？その、自作の物語が気になる展開だったんだ。やらないわけがない。先ほども言いましたが、休ませてください。本当に。じゃあ、いつやるんだよ。そうですねー。年内にうつしなかったら、やらねえな、と、思ってください。すっごいアバウトだな。次回作の予告？もう、終わりましたし、お別れの挨拶をさせてもらいます。そんな時間か。ゲーム本編はもちろん、新しい編集ソフトに手をつけたりと、いろいろ苦戦しましたが、私がここまで頑張れたのも、ひとえに、皆様のおかげです。ありがとうございました。コメントを入力してくれた方、宣伝してくれた方、マイリストに入れてくれた方もありがとうございました。動画内のコメント見て、こいつ、結構喜んでたんだぜ。動画作成者の冥利につきます。では、皆様、さようなら、また会えたら会いましょう。